はい、ということで、豚パンラジオ4回目始まりました。豚豚です。番組です。はい、もう早くも1個目来ました。早っ、マジマジで、ライダーさん早えわ。通知来て速攻やろな。もう早押しもうあれやな、ドレフィンはどんどん出れんな。早いな、1個目。びっくりしたわ。こんばんは。ちょっともう、テス打つ必要なくなったやん。一応打っとくけど。一応打っとくけど。でも、棒読みちゃんはもう、ラジオの時はなくすわ。2人で話してるそうやね。話聞いちゃうから。いらんかな。まあまあ、見てるし。そうゲームと違ってな。音速のライダー。かっけー。いやー、1個目は譲らんね。これは硬いな。もう今日からね、もう音速のライダーさんって呼ぼうかな。通り名みたいな。かっけってことでね、今日もまあ、飲んで、はい、やっていきますよ、ラジオ。はい。やっていきましょう。で、声と音楽の方大丈夫かな。多分声は聞こえてると思うんだけど。これ、毎回より思っててんけど、うん。俺の声多分、いつも大きい。ちょっと大きい。ちょっとしかも、豚豚に比べてちょっと高いから声が。でかく聞こえるっていうのが多分ある。拾いやすいんか。そう。なんじゃあどうしようかな。ちょっとちっちゃめでいい。これ多分ディスコの方から変えなあかんな。設定が。はい。お、こんばんは。あ、ゆうたさん。ゆうたさんこんばんは。もうこれはもうパン君が。ゆうたさん覚えてますよ。スクリームの動画で最近コメントしてくださったゆうたさんですよ。そう、僕も確認したから。もうバチコシ覚えてますよ、もう。今ならね、全然子さんですからね、まだ。僕らちビッグなっていくんでね。今のうちに。もうちょっと待っててください、本当に。もう超子さんですからね、2桁なんてもう。いや、まさか来てくれるとはな。いや、ありがたいな。そうだよね、確かに。ゆっくりしていってください。ゆっくりしてくださいね、本当。もう今4人か。5人来た。もしね、これ途中でちょっとなんか用事あったって思って抜けてもね、これちゃんとアーカイブ残るんでね、また勉強中にこれ途中から聞き流してくれてもいいですしね、そこら辺は安心してください。寝るのにも使えるからな。そう、睡眠用にもなるからね。じゃあちょっとお酒飲もうかな。よいしょ。じゃあ本日のお供のご紹介いたしましょうか。はい。じゃあまずは僕から。なんすか。変わり映えなくてすみません、ジンパックです。なんすかっていうあれもなかったな。先言ってたし。なぜかラジオ配信になるといつも飲みたくなるっていう。定期的にホラー紹介してほしいです。もうこれパンク言っとかなあかんやん。来たよ、もう振るの早いよ、ちょっと早いよ、振るの。ちょっと振り早いな。これ実はね、公式のこの豚豚&パンくんのツイッターの方ございまして、概要欄にも載ってるし、チャンネルの説明欄、そうやね、チャンネル見た時の説明欄にも載ってるから。チャンネルの概要欄かな、あれは概要かな。チャンネルの概要欄やな、そうやな。で、このラジオの説明欄にも多分載ってる。でね、これツイッターアカウントの方で今日ね、ちょっとつぶやかしていただいたんですけど、次の次回作の、ホラー紹介の、タイトル決まりました。じゃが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 。ダンエルム街の悪夢です。もうこれは洋ホラー好きにはもう外せないようなタイトルね。避けては通れない。今度デッドバイデイライトリワーク来るということでね、フレディの、もうこれはしないといけないかなっていう。でこの前のホラーゲームのね、今はホームスイートホーム、僕ちょっと、実況の方やらせていただいてますけど、そっちの方でもね生放送した時に、作枝さんからハロウィンかエルム街の悪夢やってほしいっていう声が上がったんで、どっちかやろうかなと思った時に
まあ、フレディがリワーク来て、今もう、その、なんだ、スキルの新しくなったスキルの、なんだっけ、紹介動画とかちょいちょい上がり始めたんでね、もうちょっとこれそろそろフレディのやつ上げなあかんなっていうことで。波に乗られなんですよ。っていうことでね、とりあえず第2回は、エルム街の悪夢ということで、やらせていただきます。いやー、気合が入りますね。もう早速明日からね DVD の方を借りてねちょっと作っていこうかなっていう。今から、まあ、映画自体はね一回もう僕も見たんで、まあ、復習でもう一回見て、まあ、細かいところちょっとずつストーリー確認しながらまあ作っていこうかなっていう。これはねパン君一人がこう頑張ってる動画やから僕はもう応援するしかないですけどまあまた20何時間かかるんかなとか30時間弱かかるんかなっていううんまあ感じですね。ゆうたさんが今からフォローしようってことですね。しますよ。ありがとうございます。お、にゃんちおはよう。おやすみ。来たねー。桜来たよ。最強の桜、にゃんちゅう。あざす、いつも。まあ、よければね、このチャンネルの拡散とね、いいねとコメントの方お願いしますということで。ずうずしいやろ。来てくれるだけでもありがたい。学校とかでね、最近さ、ちょっとハマってるチャンネルあってさ、言ってくれたらありがたいなって。まあ、もうすぐ行きそうですけどね、うちのチャンネル100人ね、夏までに。まあ、8月までかな、目指してるんでね。96人もな、今。あと4人、あと4人。じゃあ今日のおつまみ紹介いこうかな。おつまみ紹介。はい。さっきね、スーパーでその晩ご飯お惣菜買うときに、たまたまこのワゴンに乗ってて目についてしまった、よりどれ2個で500円の、キノコの山とタケノコの里。酒とそんな食ってんの？これ違うんよ。いちご&ショコラ味。いや、なおさら嫌やわ。酒合うかいな。これ甘い系やん。甘い系やん、それ。これに柿ピー、甘いと辛いの組み合わせ。あ、それってちょっとあるわ。ワンチャン。あるやろ。あ、ちょっと待って、ゆうたさんがリツイートしてくれてる。早い。早い。仕事が早いんじゃ。すごいなあ。フォローしとかないと。ベルクラ G のゲーム実況って書いてある。ベルクラさん好きなんや。ベルクラさんもみんな好きやろ。確かに。もういつからお世話になってるやろ。そうやな。いつからやろ。パン君いつからですか？俺はね、ラストの動画ぐらいかな。多分。ラスト？サバイバルゲームのラストの動画が一番最初かな、多分。どんぐらいだ？高校生ぐらいだった気がするね、僕。だから多分俺もそんぐらいかな、多分。やんな。で、フォレスト最初からもう一気に見直してた。ごめん、ラストじゃない、フォレスト。ごめん、間違えた。フォレストだった。ごめん、なんかちゃうなと思った。そう、フォレスト。あの時めっちゃフォレストやってたよな。そう、フォレストの動画かな。そう。フォレスト最初知って、まあ、アフロマスグさんっていう実況者の方がいてね、その方から入って、他にフォレストやってる人いないかなでベルクラさんに行って、そっからやね。もう長いな。で、デドバイ知って、自分もデドバイやり始めるっていう。ベルクラさんで、ブタがベルクラさんの生放送にお邪魔するっていう。なんか、なんだっけ、視聴者参加型のやつ。そう。なんとか入り込めたから。そこまでが一連の流れやから。そう。いや、あれ楽しかったな。ってことはもう6、7年ぐらいになるんか。高3かな。でも知ったいつかな。なんか5年6年目ぐらいなんかな。もうあの人ずっと昔からやってるやろ。まあ長いね。だってブラックオプスぐらいからやってるね、多分 COD の。
週にブラックオプスっつったら多分僕らは中学1、2年ぐらいじゃん発売したの。あ、ブラックオプスの1ってことね。ワンはああ。その時代は全然知らんな。下手し小学生ちなみに豚今日のそのお酒の方はいつもはねバドワイザー飲んでると思うんだけど、うん、今日はなかったんで、アサヒのスーパードライとジンジャーエールを足して割って、なるほど、はい、シャンディガフ自前のシャンディガフと、これに尽きるわ。アサヒでもシャンディガフは美味しい。うまいよ。あ、そうなんや。かな、バドワイザーとか外国のビール慣れたら日本のアサヒとかこうなんか臭く感じるね。逆にちょっと癖を感じる。なんか言っちゃうけどなんかしょんべん臭かったいやほんまにそんぐらいちゃうねん。なんか苦味っていうか、まあプリン体っていうかなんかな、特にスーパードライはね、辛口ですからね。なんか久々に飲んだらくっさー思って飲まれへんわ昔あんだけ飲んでたのに生はいけんねんけどな、缶ビールってなったらなんかでもね、この前その女の子で聞いたんが、缶やとどうも酔いやすい。はい。その普段お店で出てるようなグラスで飲むと全然酔わないって子がいて。生は薄いもん。だから多分私思うんですけど、缶のその中にその缶やから入り口あそこしかないから飲み口しか、その中に匂いがこもってるっていうか、缶だから酔いやすいっていうのは多分あると思うんですみたいな。普通に濃度高いと思うけどって言ってて、そうなんかなって。確かに俺も缶の方が酔いやすい気がすると思って。缶よりも瓶の方がもっとなんか濃いで。うめえ。ってことで今日はどうしましょう。何の話題でいきましょうか。何も決めてないな何も決めてない上にそんなに大した話題がないっていう。危ない。危ない。泡がグラスからはみ出そうになった。前回の、放送をラジオ放送してからどのくらい経つのかな。言って1週間2週間ぐらいじゃないの。前回が6月28日なので、約1週間か。ちょうど1週間前か。1週間か。今日何時までやりますか。12時前までかな。12時か。そんぐらいかな。ちょっと前3時間超えでちょっと長かったからね。今日はちょっと早めに2時間いくか、そんぐらいか。ぐらいで考えてます。12時ぐらいかなっていう。そうね。だからね、今日は12時超えないから大人の話はなしです。そういうことですよ。12時超えてからじゃないと大人の話はないんで、今日は大人の話なしでいきましょう。健全な動画ね、やっぱり出していかないとね。いろんな層見てるから。そう。いや、そんな見てないか。よいしょ。何でしょう。どうしようか。なんか僕たちに話してほしい話題とかあれば全然コメントの方に書いていただければ。ね、そうや。明日バイトですか。最後まで住み着きます。住み着きます。どうぞ。住み着いちゃう。家賃、敷金、礼金0円でいいですよ。もうちょっと人が集まったらなんかみんなに趣味の音楽は趣味でかなんかこう夏になったらこう聴きたい音楽とかないですかと聞きたいけど、どうですか。確かに。さすがになんか持ち玉持っとかなあかんなと思ってて。ボリ来た。不健全。結局不健全になると思うで。音楽ね、確かに夏といえばフェスみたいな、そういうとこもありますからね。そう、夏って言ったらこの音楽絶対聴こう。マンウィズやって年中。マンウィズか。ごめん、知らないんだ俺。
なんかな、印象的な被り物はしてるけどな。知らないんだな、あんまり。全然聞いたことないよな。誰かがカラオケで歌ってるやつとか聞いたりとかあるけど。とか、あれ、音楽の、なんだっけ、新曲の紹介のね、テレビの番組とかで、まあ、お水出てる。みたいな。ぐらいなんだよな。フライアゲイン。フライアゲインは誰の曲や？フライアゲイン。誰のっていうか。フライアゲイン。なんや。そう、オオカミで被り物をしてるグループね。そう。それは知ってる。でもそこしか知らないよ。曲名言ってって言われても多分1曲も出てこんぐらい知らん。本当に。あと何だっけ、なんか外国語なんかめっちゃ通訳してたような印象があった。ああ、そうなんや。しゃっくりが。英語の歌詞が多いんかな、バン水って多分。なんかそんな印象あるな。いいよね、そうよね。うん、俺もそれぐらいのイメージしかない。もうなんか顔あれ汗だらけになりそうやけどな。そうか、ボリはあれか、フライアゲインって。そういうことか。なるほど。ってことは知ってるってことか。やりますね、やらん。まあ年中やったらちょっと真水の中でも夏聴くのっていうのはないのかな。夏の曲っつったらこれみたいな。まあじゃあ曲の話でいきますか。とりあえず一発目は。そうやね。夏の曲、夏になったら聴きたい、外せないこの曲っていうやつね。ちょっとよかったら見ていただいてる皆さんもコメントしていただければ。後でね、ちょっと個人的にちょっと聞きたいと思いますんで、知らない曲だったら。そうやね。ちょっと聞いてみようかな。何かな、夏だったら絶対話せないこの曲。何かな。そういうことか。なるほどね。マンウィズオタクか。なるほど。そういうことか。ゆずの夏色。もう夏入ってるもんな。夏色、ちょっと待ってよ。多分絶対聞いたことあんねんけどな。流れたらわかんない。そう。流れたら絶対わかるやつ。僕な、この質問を持ってたっていうことは、まあ自分でも思いついた音楽あるんやろなってことやん。言うなれば。まあそれで今日聞いててんけど、その聞いてたやつが、井上陽水のあれや。もしかしてあの曲、もしかして夏は過ぎってやつ。それいや、マジ夏やな思ってな、ちょっと聞いてた。あれ言っちゃう。あれ言ってた。ちょっと覚えてカラオケでも歌おうかなっていう。なんならあれ曲名なんだったっけ。あれ見てよ。うわ出てこねえ。まず歌詞も夏は過ぎ恋花火やったっけ。あってる。風あざみや。風あざみや全然違う。誰の憧れにさまよう。懐かしい。あれなんかで歌ったそれ学校の。あれやろ、学校のなんかなんだっけ、学者部かみたいなのがあったやん。あれやっぱ一緒に歌ったっけあれ。一緒やったやん。そうってことは3組の時に歌ったことだよ。僕は違うかって。違うクラスやって、土井くんとパンが歌ってるのは知ってて。それ歌ってんねや。土井ちゃんが一緒ってことは選曲ええなと思ってて。堀先生の時か。2組か。逆算で。井上陽水の少年時代や。少年時代か。その曲僕夏やないかい。僕の夏休みにこの曲出てんの。井上陽水のこれ流れてるん。もう流れてもおかしくない？俺僕夏ねやったことないよね。あれやりたいなと思って曲やったことないよね、あのゲーム。あれ可愛いけどどういう系なん？あれ俺なんか動物の森の人間バージョンと思ってんねんけど。カブトムシ捕まえるぞみたいな、なんかそうだ、なんか懐かしいような。いいよな、そういうのもしたいよな。大
人になっていくの怖いよな。これ咀嚼音入ってるんかな、音。もしかして。いや聞こえてないけど。聞こえてない？うあ、よかった。じゃあいいか。ん。サイレントスレッド。サイレントキノコの山。危ないぞ。なんかどうやらね、タケノコの里とキノコの山でね、うん。子供の時はタケノコの里が好きって子が多いけど、大人になればなるほどキノコの山の方が好きっていう人が多くなるらしいんよ、データ的に。僕も最初から最後までというか、まあ、今まで生きてる中キノコの山オンリーやで。僕ね、このパターンなんよ。タケノコの里が昔好きやったけど、今キノコの山の方が好きなんよ。てか、待ってよ。おばさん、こんばんは。よくぞいらっしゃいました。なんだかんだ言って夏よ、冬。冬か、もう冬は嫌やな。夏の方が開放的で、なんかもう、服着んでもええやん。なんか究極やな。究極やな。もう最悪着んでも。いやー、待って、夏の曲か。ちょっと夏の曲これ言ってねえもんな、まだ。ほんまや。いろいろあるよ。夏の曲、マジで何かな。多分あるはずなんやけどな。それかあれやな。花火のやつやん。でもね、割とそれはあるね。結構ある。あるやろ。案外あるやろ。全裸は HH。HH 知ってる？ HH 知ってるね。いい、あるね。HH カンナと黒畑パンザブロ見たな、もしや。お主見たな。見てっかんな。あと、シシャも好きな人だったら、君と夏フェスとか好きな子がもしかしたらいるのかもしんないね。もしかしたら。そんなにシシャもファンいるかどうかは知らんけど。シャムは明日もとゲレンデぐらいしか聞いたことないな。あと、何かな。シャムな、花めっちゃ潰れてるからな。花火系で言ったら、まあ、あと米津さんの打ち上げ花火も、まあ、ここ最近で言えば、まあまあまあ。ダオコっていうの。ダオコさんとの、まあまあのね、なんだっけ、あれ、なんていうのあれ。デュエット。デュエットか。そうそうそう。デュエットってなんかちょっと昔すぎるな、言い方。何かな。すっごい曲な。夏。それで言ったら、ポルノグラフィティのアゲハチョウって夏っぽい曲に入るん？夏っぽくはないんか、あれは。いや、夏っていうよりも、なんやろ、あっちの方じゃん。なんか砂漠とか。あ、そっちか。まあでも暑いイメージはある。まあ暑いイメージはあるか。なんなら今日聞いてた。羽馬ライダーとかは夏っぽいんか。まあどっちかっつったら夏やけど、それもちょっと違うか。バイクやから。まあそうか。あれや、ミュージックアワーや。この番組ではみんなの、あれや、何だっけ。はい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 。何やったっけ。あれも夏の歌詞やもん、まず。ザ・夏ってやつなかなか難しいな、そう思うと。夏の終わり夏の終わりどんなん絶対有名やん。なんか聞いたことあるな。夏の終わり。夏の終わり。やばい。わからんな。あ、森山直太朗。多分これ流したらわかんないけど、流したら著作権引っかかるから流されん。森山さんか。ちょっと後で聞いとこう、それ。ちょっと。これありやな。ありやなって。ありやな。ちょっと後で聞いとこう、これは。聞きたいな。森山さん好きだからな。ミュージックはめっちゃ好きやねんな、あの感じ。なんやろ。もうほぼ歌うねんな。カラオケ行ったら。なんやろな。なんかみんな、君の味方やろ、味方やで、みたいな。そんな感じの歌やねんな。ちょっとポルノ今日極めてみたいなと思っても結構聞いて。ほう。あ、カラオケで言おうってこと？まあもともともうなんやろ 4,5 曲か 5,6 曲ぐらいはもう持っててんけど、ちょっともうちょっと増やしたいな思って。夏の終わりって言ったらもうつくつく帽子やなっていうとこしか連想ないな俺は。まあ確かに。いや最近つくつく帽子早いから出てくるの。で桜も1週間で咲き終わるもん。
なんかおかしくなってるよな、なんか昔の暦的にはいいんかもしれんけど、今のなんていうその季節感に合わせるとつくつく星がもう8月のなんていうお盆ぐらいの時期に泣いちゃうから、いやちょっとまだ違うんだけどなーみたいな、なんなら9月まだ暑いんだけどなーみたいな、なんかね昔とのちょっとギャップをまあ感じる次第でありますねと私は。あいみょんのマリーゴールド。あー、それ確かに夏っぽいわ。うん。そうなん。もうマリーゴールドは夏っぽいね、確かに。どんなんやったっけ。多分なんかな、軽く頭でな流れてる気がするけど。多分ね、去年のちょうど夏の時期に、リリースされたのかな。だから多分夏の曲だと思う。うん。しかも俺生で聴いたし、マリーゴールドは。しっかり夏フェス行きましたからね、去年。生で聴きましたよ、あいみょんさん。生で見ましたよ。生あいみょん。生あいみょん。多分あれ何メートルぐらいなんかな、距離的に言ったら。何メートル ?15 メートル、20メートルぐらいの距離なのかな。射撃距離のところちゃうやん。まあでもそれぐらい、本当に。すごいな。そんなんもう、手伸ばしたらワンチャンいけんじゃん。いやいや、無理無理。いくら腕の長さでも1メートルぐらいが限界でしょ。さすがに。伸ばしやっても、ルフィちゃうねんから。伸ばしやっても2メートル。それで言ったらね、その夏フェス、ゲスの極み乙女さんとかね、あとサンボマスターさんだったりとか、有名どころはなんか夏っぽいいっぱい来てましたからもう、あれはもうね、もう全部夏曲って言っても間違いじゃない。もうどれ聴いてももう汗かくみたいな、そんな感じ。そんな中で一曲なんか冬のようなやつに来てもな。でマジで一番そのフェスで盛り上がってたのがサンボマスター。盛り上がってたのがサンボマスター。間違いなくサンボマスターやった。一番盛り上がってた。やろうな。ね、あの人たちね、盛り上げるのに関してはもうマジで天才。マジで天才。歌詞に麦わら帽子入ってる時点で夏。そうやね、もう夏の季語やもんね、麦わら帽子って。そうか、確かに確かに。麦わら帽子って夏かルフィぐらいじゃん。確かにな、そうやな。間違いない。これさっきの話の伏線も回収していくから。で、冬に麦わら帽子かぶるのはうちのじいちゃんだけ。まあでもね、沖縄とかなんかもっと南国の方に行ってたら、冬でもかぶってる人いそうやし、イメージ的に。ここは年中暑いんじゃー言うてかぶってそう。トラクターとか乗りながら。なんかな、もうそんなもったいないやみたいになるもんな。夏だけかぶってなんで冬かぶらへんの。うわ炭酸ばっかりでお腹なんかパンパンになってきたな。トイレが近いんじゃってことでちょっとごめんなさい。トイレ行くの。トイレ。はい、いってらっしゃい。ということでパン君は今トイレ行ってきます。トイレ行ってきてます。おい、もう7人来てるやん。7人の皆様こんばんは。あ、ミクローン。うわー。こんばんは。どうもアマハムです。ミクロンにアマハム。そうや、今ね、音楽で夏になったら絶対なんかこう思い出すとか連想するっていう音楽なんやろうって話になってて、ミクロンはいや夏っつったらもうこれ絶対なんか聞くなみたいな、そういう音楽ないっすか？多分すぐになんか思いつくかはちょっと分からんけど、よかったら答えてみてくださいよ。だって一人になったし音楽も止まったし急に寂しくなった。よいしょ。お、帰ってきたかな。帰ってきましたよ。ミクロン来たで。うわー。ミクロンさんこんばんは。いつもありがとう本当に。ほんまいつもありがとう。いつもうわー言ってるから。これ見ただけでもなんか元気出てくるもん。うわ
最近ちょっと太ってもうてな。ほお腹がなんかもうすごいんよな。う。毎年言ってるからそれ。ほんまに。うん、もうここ5年間ね、毎年言ってるから。なんかでも今年は結構筋トレしてるけどな。ほんまにやばいと思って。いやって言って去年もランニングし始めたから。うん。まあ結局戻るから大丈夫や。いやけど夏に太るのちょっとまずいんちゃう。いつも夏過ぎてからとかじゃない。いやちょっと覚えてないけど。食欲っつうかな。夏バテなってないからかな。確かにな。だいたい夏バテも起きてるイメージはまああるけど、今年に関してはちょっと梅雨がね遅かったから、まあまあその辺のちょっと季節感のズレみたいなのはあるかもしれない。うん、酒飲むし、もうご飯もバカすか食うし、もう誰も止めてくれるもんがない。天候でさえも止めてくれんからな。もうアウトや。夏が来る。大黒じゃない。大黒摩季。あれやん。ラララララの人やん。ラララやっぱり今日も明日もあなたに会いたいみたいな。あー聞いたことあるかもしれない。聞いたことあるやろ。その人や。夏が来るは分からんな。夏が来るか。結構分からん。これでも良さそうやな。これちょっと聞いとかなあかんな。うん。またいい曲いっぱい知れるわ。まあや。パン君バンチャアマハムってこれ。この前のあれやろ、この放送のハムハムとアマハムで。そうもうミクロンもアマハムに今めっちゃもうハマってるから。ハマってんな。いやもうそれで言ったらね、もうアマハムどころかもう最近、今までアマハムしてた人とね、もうなんなら今嫌いになりそうですからね、今ほんと。まあ今あんま深くは言わないですけどね、まあね。まあもうやけ酒せんとやっていけないって感じですから、もう。まあ飲もう。もう僕の中でアマハムはもう死後になりつつありますから、今も。NG ワード ?NG ワード。NG ワード、そう。何がアマハムじゃーっつって。まあ飲みましょうよ、そういう時は。いや筋トレ言うとったけど、自分でちょっとねこう思いついた筋トレがあって、筋トレっていうかなんかもうエクササイズみたいな。その腹筋もするし腕立てもすんねんけど、なんていうんかな、こうなんか振り太鼓みたいなの分かる？左手と右手こうこすってポポポポポポポみたいな、ポコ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 みたいな。全然分からへん。なんかちっちゃい太鼓があって、そのなんか隅っこになんか紐でなんていうかな、丸い硬いなんか鼻くそみたいなのがついてて、でまあその太鼓をくるくる回したら、その先っぽの鼻くそがこう太鼓にちょうど当たって、で遠心力でこうポコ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 太鼓に当たるみたいな。分かった。手のひらでこうやってこするやつ。そうポコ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 。分かった。ある分かった。はい。あんな感じの動きをすんねん。わかる？その手になんか持ってと。いや違う。下半身をもうなんていうの、固定して上半身だけこうめっちゃ回転させるっていう。別に手には何も持たへんの？何も持たずに。でもめっちゃきついんよ。それで言うと俺手にダンベル持ちながらそれやってる。マジで？それすごいわ。いやそれがね結構音楽聴きながらやってたらこうリズム乗るから早くなってくる。このあれやね、この脇腹っていうかこのね腰の横のラインがこうちょっとこう締まるっていうか、ちょっと横腹僕結構きてるから。はい。まあつきやすいですからね。腹全般やばいもん、なんか鎧まどってるようになってる。これミクロのおもろい。カムカム卒業してアマハム入学して。新たな一歩。まあカムカムはちょっとね痛ってなっちゃうから、アマハム入学の方がいいかな。アマハム学園。とりあえず一回カムカムはとりあえず一旦ちゃんとこう正式に卒業して、アマハム学園に一回入学しよう、ちゃんと。どうしよう。意味が分かる。一回カムカムはちゃんと卒業しとこう。とりあえず形上一回卒業しとこう。かっ
掛け持ちは良くないからやっぱり一回卒業してからちゃんとアマハム学園に入学しとこう、パン君校長先生一回卒業式しといた方がいいんじゃんミクロじゃあするかここでバーンバーンバーバーンバーンそれ結婚式バーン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 ミクロン第1507号ミクロンカムカム学園ここに卒業と処すおめでとう以下略一人目終わった後全員以下略なるやつ長いから読むと全部卒業証書のいいねアマハム学園なんかひとなすの恋が始まりそうな感じやアマハム学園なんかありそうやな確かになんか物語あるわってことでここでもうミクロン絶対カムカムしあかんからねもう今後もう卒業したから、アマハムだけよ金輪際絶対カムカムはしあかんからありがとうございますちゃんと卒業証書を受け取った感じですねこれはいややってもうたな飲んでないとこんなん絶対できひんやろまあほんがらいけるっしょ白くでも卒業証書ぐらいもう酒が尽きたなもう一回取りに行かな分かったもうカムカムしないもしカムカムしたらもうカムカムレモンをもう一袋全部口に詰めてみたって動画上げなあかんからもう絶対やでこれ絶対カムカムレモンってなんかフラペどんなレモンの皮そうなんていうチューニングガムみたいなやつちっちゃいのがいっぱいグミとかなグミみたいな袋に入ってて、結構な数入ってるんよ結構レモン味強いやつ1回で全部を食べるっていうのは人間ではなし得ないまあきつい多分全部口に入らんのちゃうんかなあれさすがにそんなに爆発するそうもうなんかそれをマンボウのなんか受精みたいになるじゃんみたいになるそれを全部口に入れてみたってやらなかったタピオカチャレンジをなんか物理的にもっとやってみたいなタピオカのドリンクをこう胸に挟むんじゃなくてタピオカのつぶつぶを全部口の中入れてみたみたいなでブーって吹き出したらさカエルの出産みたいにボロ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 ってカエルの卵出てくるみたいないやありやないやこのノリみんなついてこれてるんかな厳しい気がするなみんなだからタピオカチャレンジ成功したらあかん失敗しないとあかんねオチ的に確かに成功したら何も出てこんからそう数日待ってうんちで見なあかんいやー面白いなチャレンジで言ったらあれやんパンク見てるか分からんけど何だろう回転蹴りして見た知ってる2B コンティニューリーのやつじゃない 2B コンティニューじゃないじゃない回転蹴りして瓶なんていうかお酒とかの瓶のボトルの蓋の開けるチャレンジのやつねあれえぐいつねみたいなあれはまあレベル高いなあれはやばないやばいあれはジェイソン・ステレサムとあとドニー・イエンかっていう要するにアクションスターですよもうその人がやってるの見てもえげつねえと思って他にもやってる人いっぱいおったけどいやこれね見てない人向けにちょっと説明するとツイッターで今結構話題のチャレンジのやつで手に瓶別にペットボトルなんでもいいと思うねんけどとりあえずキャップがついてるもの回して取るようなキャップがついてるものを手に持ってでもう一人の人が、ジャンピング蹴りってジャンピング回し蹴りみたいなって言ったらいいかなをしてジャンピングはしない
回し蹴りや。回し蹴り。いや、あれジャンピングしてるって。してる。マジで？ジャンピングしてるよ、あれ。あで、まあ、キャップを見事にその足の裏でこうちょっとだけこう擦り上げるっていうか、こすって開けるっていう。くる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 って飛んでいくねんな、キャップが。そう。あ、ユーダさんリツイートしました。確かに、ジェイソン・セイさんもハゲの神やもん。なんかもう、ハゲのアクションというか、ハリウッド俳優ってなんかもうみんなかっこいいもんな。ブルース・ウィルスなんてもういっちゃん上やろ。ハゲシーンの中で。ハゲシーン。豚は膝シーン。合ってます、そうですね。もうこれ覚えといてね、これ覚えとか。豚イコール膝シーン。膝がね、昔からちょっと膝が曲がらないから。でもなんかな、だろうな、関節は弱いんやろな、多分な、走るとき膝こう伸びて走ってる人、あんな感じも。股関節も弱いねんな、結構。関節あかんねん、肘とかも。なんてかフルーツポンチやったっけね。フルーツポンチやったっけね。フルポンがあれやな。フルポンの村上が膝しんやな。あれと一緒もに。あ、8月に上映する YSP も出てるし。それなんかドウェイン・ジョンソンとか他にもなんかいろいろ出てなかった、ハゲの人が。なんかもうムキムキハゲがすげえ集まってた気がする。 YSP あんま見たことないけど、なんかポスターみたいなそういうのでハゲめっちゃおるな思った。あ、ヴィン・ディーゼル。ああ、そう。全然わかんねえな、ハリウッドスターな。ちょっと勉強しなあかんな、この辺な。だな、洋画が好きやからな。でもね、洋画とか日本とか関係なくね、俺、その有名女優、俳優とかね、全然俺わからんからね、本当に。あ、ほんまに。マジでわからんだよね、芸能界でわからんと結構、テレビ見てない系じゃないの、それは。まあそうやね、確かに言われてみれば高校から見てないから、もう8年ぐらい見てないからね、テレビ。確かに、僕も少なくなったけどな、昔に比べて。全然わからん。お、最近見た映画多すぎる。僕もめっちゃ見たいねんな。直近で言ったら、ミッションインポッシブルとかやってるからな。ミッションインポッシブルの新しいやつ出てんの今。あ、違うわ、これメインブラックや。違うやん。メインブラックは知っとるわ。MI まで一緒やったから、ちょっとミスったわ。じゃあ、アマハムミクロンじゃない、アマハム学園、在校のミクロン。アマハム学園1年生。そう、1年生ミクロンやから。ちょっと違う。あ、ライダーさんお布団オンライン。寝る準備満タンじゃん、もう。いや、もうこれはもう、タイトルにもついてるように、睡眠作業用でやってるんで、もうその通りです。ライダーさんもすっごいちゃんとした使い方、これ。確かに、正しい。もうお手本。でもそれで言うと、あやかちゃん来てないな、今日。あ、ほんまやね。今日もしかしたら飲み会オンラインかもしれない。どうすんねん。数十分後になんかめっちゃ酔ったみたいな来た。いや、来そう。それ来そう。ほんまに。12時前に来そう。言ってたら来たわ、みたいな。ほんま。トイストーリーね。あ、やってるもんね、今。あ、それスパイダーマンもやってんな。天気の子もやってるね。やってるね。子供やねん。熱39度。それはちょっとほんまに寝ない高いやつやん。大丈夫ですか？今すぐブラウザバックお願い。いやでもこれ見んでいいから、聞くだけでいいから。確かに、そっか。そう。熱でこうもう寝なあかん、でもちょっと寂しいっていう時に、ちょっと音量低めでこう雑音としてね、なんかよくあるやん、無音じゃ寝れないっていう。無音じゃ寝れない時にこう人の話してる声聞こえたらちょっとなんか安心して寝れるっていうね。そのちょっと原理をついてるから、よかったらね使ってください。映画って今天気の子と怪獣の子も両方今もう上映してるん。これ今後上映するんかな、どうなんやろ。俺ねこの2つ気になってるんよ、ちょっと。
あ、じゃあライダーさん聞きながら寝ます。おやすみなさい。おやすみなさい。おやすみ。もうハートなんですか？ちょっともうラブよ僕も。ちょっとオカマみたいになってどんだけってな、もうなるもんな。まあこの土日でぜひ直してほしいですね。ほんまに。うんもうすぐ。夏風邪はね、変にね、こう響いたりするからね。そうなんやな。うん。玉来た。おいやす。あれミューソンってこれあれか。玉か。じゃあね、勉強はあれやん。午前中っていうか、お昼やってるから。この時間はね、ちょっとゆっくりしてます。すいません。明日、ビアガーデン言ってたけど、ちょっとさすがに前日はやばいと思って。あ、やっぱ行かへんのけど、やめた。あ、やめたんか、さすがに。いや、俺もだってさ、これ1週間前にさ、前日にビアガーデン行くんよって聞いて、いや、お前、それはさすがにアウトやろと思ったもん。多分、母さんがマジでもう、今までないぐらい多分ブチ切れると思う。いや、でアデミューソンってまたほんまガンバ好きやな、たまほんまに。おやすみ。ほんまに。おやすみ。顔出してくれるだけ面白いな、ほんまに。ありがたい、本当に。ありがたすぎんな。これあれ、天気の子が確か、有名な新海誠監督のやつかな、確か。なんちゃらのな。君の名は監督のね、多分新海誠監督の新作やった気がする。で、怪獣の子が、あれだ。なんで、主題歌が、米津さんの映画かな。怪獣の子はもうやってて、天気の子は7月19日。ああ、なるほどなるほど。怪獣の子もやってるんか。見に行こう、俺。一人映画行っちゃおう。子供系やったら何だっけあれ。化け物の子めっちゃ面白かったけどな。化け物の子前やったっけ去年化け物の子結構前やで。2、3年前。結構前か。何だっけな。なんか、お母さんが亡くなって、それで引き取るか引き取らんかっていう時に、子供がもうちょっと逃げて、で逃げた先がこう、なんていうかな、妖怪の世界みたいな。化け物の子今日見てました。もうすごいな。それもアニメ系なの？化け物。アニメ系。あれ結構面白かった。マジちょっと見ようかな。まだ出てないかな、レンタルじゃ。いや、出てる。だってもう数年前やもん。ほんまに。ちょっと見よう、それ。なんだ前、金曜ロードショーとかやってたと思う。そうなんや。あれ面白い。じゃあもうそれはもうエルムガイの悪夢と一緒に借ります。それ借ります。エルムガイちょっと胸くそ悪くなったら、化け物の子で浄化して。編集で疲れたら化け物の子見るわ。昨日バドワイザー飲んだって見ろ。あれ美味しいよな。なんかな、泡が美味しいね、まず。なんやろ、なんかビールの苦味とかが全然なくて、すごい飲みやすくて、かつ泡もなんかこうクリーミーで、なんやろ、すごい喉通りやすいっていうか、なんかもうおつまみなくてもそれだけでいけるみたいな、そのレベルのすっきりしたビール、めちゃくちゃうまい。バドワイザー業務スーパー売ってないかな？売ってるよ、絶対売ってる。絶対売ってる。有名やもん。買いに行くわ。どこでも置いてる。赤色赤とシルバー。なるほど。あんまりあれか、じゃあ冷蔵コーナーというよりか普通の常温で置いてるパターンか。じゃあもしかして。いや、冷蔵でも売ってると思うけどな。普通のスーパー置いてないんだよな。でもちょっと外国系のビール置いてるとこやったらもうほぼ確実に置いてる。あれかな。じゃあちょっと酒屋行った方がいいかな。酒屋行こうかな。缶ビール。缶。缶瓶でもあるけど、缶の方が多分置いてる率高い。オッケー。あれ絶対飲んだ方がいい。絶対うまい。あれはすっきりしたのが好きっていう人には絶対おすすめ。ホラー映画でダントツ怖い。ホラー映画でダントツ怖いのちょっと一回考えるか。父が狼で母が人間で兄弟のやつ。何やったっけ、狼子供とみたいなあったよな。わかる。でもパン君どうした？ちょっとね、むせてた。
狼子供の雨と、あ、それもう狼子供の雨と雪って何それ、映画？これ映画。これもそのアニメ系の。あ、アニメ系？コンビニで売ってた。そう、コンビニでも売ってるは売ってるけど。コンビニにバドワイザー置いてるの？置いてるとこは置いてるかもしれない。ローソンとか置いてない。セブン置いてるかな？どうやろう。まあ近くに全部あるし、まあいけるか。やばい、ちょっとしゃっくりが危ない。危ない。ゆうたさんめっちゃ知ってんな。詳しいな。絶対サマーウォーズとかも絶対好きやろ。絶対サマーウォーズって言うで。次のコメント。マジで知らんな。狼子供の雨と雪か。ちょっと見なあかんな、これも。もう全部は見てないけどな。なんかちょびっと見たわ。なるほど。でもダントツで怖いホラーか。お前ダントツで怖いのはあんまり、まだ言うてでも俺もな、知れてるからな、数ってきてる。そうサマーホーズよろしくお願いしますやつや。そうで、女の子の声が桜庭ななみで、僕はもうそれ聞いた瞬間にも絶対見よう思って見てでも何回も見てるわ。結局洋画で洋画のホラーってなんやろ、耐えれるからまだ見れんねんけど、いやそうなんよ、本当にそう。日本のホラーマジでB 級も結構あるけど、えげつないのはマジでも耐えられん。いやほんまにそうだと思う。洋画の方が多分日本人は多分見れると思う。まあ見れんねんな。怖いのは怖いで。でもまだなんかいけんねん。なんかね、胸くそ悪いやつは結構洋画あんねんけど見れる。別にそんな怖いっていう感情よりかは、まあうわってなる感じ。普通に貞子は怖い。あれは逆にホラー好きなら絶対見ないとあかんやつ。避けては通れんやつ。なんかジャパニーズホラーの怖さの方が多分日本人には効くんじゃないって。なんかそれこそなんか本コアとかそういう感じの方の類っていうか。本コアはあれ怖ないで。まあそうか、ちゃうか。なんかもうパターン化してるやん。あ、そうか。もうなんとか一難去ったふーって後ろ見たらおんねん。確かに、まあそうか。しかもその幽霊の顔がもう CG でこう近づいてくるやつね。もう分かってんの。もうどうせそれやろみたいな。確かに自分がその場におったらっていう感情移入して見たら怖いやろうけど。まあもうなんかちょっと一歩引いて見てもうてる感はあるわな。まあ確かにな。いや結局ホラーはしっかり入り込んだもん勝ちみたいなとこある。そう入り込ませるのがうまいやつはもうほんまに怖いもんな。多分ね、これホームスイートホームで見てくれてる方も思うと思うけど、一歩引いたら多分あれね、全く怖くないと思う。あれ実際に入り込んであれプレイしてるから怖いだけであって、一歩引いて多分ね、見てるだけだったら全然怖くないと思う。多分ほんまにもうそのなんかシンクロ率っていうかな、共有をそういかにできるかよな。そう本当にそう。だからやっぱりリングとか、その辺が一番怖いになるんじゃないかなって。けどな。2、3回見てるけど、ほんまになんかもう怖いけど、なんかもうなんてやろう、ここでそういう見せ方するみたいな、それは怖いわっていうなんか見方になってきてる。もうそれはもうやばい、マジでやばいわつ。あとはやっぱりその部屋を暗くしてみるとか、その見方も工夫した方がいいかもしれない。もしかして見るなら。それはある。夜見るとかな。そうかな。2時ぐらいに見たらもう何でも怖いで。確かに見てまうけどな。でも確かになんやろ、心霊話とかな、確かに怖い。でめっちゃなんかもうそういうの大好きやから見てまうよ。芸人がこう集まってホラー話とか、なんかお嬢さんとかこう集まって話してるやつとか、あれや、よく YouTube である
なんかちょっと怖いBGM 流れてテロップでこうずっと下から上に流れていくやつ。あれな、どれもしんどいんだよな、あれ。あれ多分去年かな、一時期もうなんかもう鬼のように見てた時期やったな。だってあれ覚えてる？旅行中に流してたからな、あれ。怖い話。いやいや、土井くんの車のベンツの中で、怖い話流してたら逆に眠たなったっていう。あれな、ホラーで鉄板の何だっけ、怖いなーの人、稲川淳二や。稲川淳二のやつを YouTube に流したら、なんか稲川淳二の声がなんかちょっと、そうちょっとな、落ち着いた声で喋りすぎて逆に眠たなる。そんななんかもうちゃんと聞いてへんし、怖ないしみたいな。そう結果何の話してるか全然わからん。まあでもね、やっぱホラーはね、慣れがあるから、またこういう系の話かってなっちゃうから、やっぱ多少慣れてきたら。でもまあ新しいジャンルに行くっていうのは一つの手かもしれない。結構慣れてたら。あと、自分の身近。それも確かに。すごいこうな、感情移入っていうか、近ければ近いほど、実際の自分の生活感にやっぱするから、するとまあ怖くなるかな。ゾワッとするもんな、深夜に一人で聞いてたら。怖い話とつまちになってあったの。すげえ。ええな。そんなんええな。もっと人数集まったらできんねやろな、そういうのも。確かに。もう怖い話聞くのめっちゃ好きやから、もうそういうのやりたいね。めっちゃしたいねんな。怖い話とつまちかやばいな。いやー、それ話された後にこうなんかどう反応したらいいかってなるけどな。おおマジかー余韻に浸りたいから僕は。数分話したくない。事故物件、うわー、ありがとうございました。じゃあご退場いただいてってなるパターンのやつや。じゃあ次の話までちょっととつまちしときましょうかみたいな。事故物件な。まあ事故物件サイトとか結構あるからね。最近流行ってるしな。なんかそういうサイトで確認してみたいな。いやそれで言うと、だから最近のそのまあね、これ多分知識もブタブタも知ってると思うけど、そのバイトの子がね、その最近4月から一人暮らし始めましたと。でその住み始めた家が同じマンションの中でもちょっと安くて、なんか他のそのマンション、同じマンションの子でもその別の部屋のこととは全然扉も違うし、中の内装も綺麗で違うみたいな。僕それ聞いたことない。俺言ってない？ちょっと待って、それ初耳やわ。っていうのを言ってて、もうその時点でピーンってきちゃったわけよ、もうホラー好きの俺としては。いや誰でも来るやろ。いやそれもしかして事故物件じゃないのみたいな。って言ったら、いやでも不動産会社からそんなことも言われてないし、いや不動産会社は事故物件かどうかっていうのは別に言う権利自体は義務自体はないから、聞かれたら答えれるけど、そうけど別に自分たちから言うことはないから、それもしかして事故物件じゃんって話したら、いやどうなんですかねって言うから、いやこれめちゃくちゃ怪しいなと思って、僕自分で調べたわけですよ、事故物件サイトでね。マジですげえ。有名なサイトあるから。でそれで調べたら、でもどうも出てこないと。そうなんです。もうやっぱ自分は違うんかなって思いつつも、でも話的にちょっと怪しいなみたいな。だから怖いから一回も行ってません、その子の家には。ねえ、なんかあったんじゃないんかまだ。いや、ありそうやけどな、さすがに。最近借りてたっけ？その4月から。まだ3ヶ月やったら、そうやな、なんもないか。4月からその子が専門学校に行くって、高校から卒業してね。なって、その家に住むことになったって言って、その部屋だけ扉も違うし、中の内装も綺麗で違うと。でもなぜかちょっと安い。絶対怪しい。いや、怪しいな。血しぶきというか。何年か経ったら事故物件扱いじゃなくなる。そうなんあんの、そういう猶予みたいな。でもなんやろ、その事故物件になって、なんか他の人が住んでっていうのをなんか挟んだら、なんかこうなんやろ、
緩和されるっていうか、ああ、だから1個前までは適用される的な、なんかそういうなんかそういうので感じ。そこの不動産屋の会社の人がなんか数ヶ月だけそこ住んでみたいな。そういうのあるそれ。あるよな。あれも嫌やろな、不動産会社の人、住む人な。たまったもんちゃうで。なんでこんなことせなあかんねん。ちょいちょい怖くて寝られへんや。すいません。本当か分からないけど、事件があった次の人には言う権でありますが、その次からは言わなくてもういいだし、そういうことか。一回挟んだら OK ってことかだから。そうですね、そういうことか、そういうことか。いや、聞いたことあるもんな。不動産会社の人が3ヶ月間試し済みして、その間何もなかったら、まあ、売っても大丈夫やろ、みたいな。そう、聞かれたら言うけど、っていう感じになるのか、それで。まあ、だから霊感あるないとかでも多少変わってきそうではあるけどね、確かに。事故物件住んでるっていうので思い出したけど、事故物件住む芸人みたいな。あった谷氏やったっけ、なんちゃら谷氏みたいな、覚えてるか分からんけど、おかっぱみたいな髪型で丸眼鏡かけた男の芸人みたいな、それがもう事故物件を転々としてみたいな、なんかおった気がする、そんなやつ。って聞いたことある。数年前まで結構見ててんけどな、なんか最近あんま見えへんねんな。闇落ちしたんじゃん。闇営業。事故物件ってなくなったとかが事故物件になるのって。まあ、確実にそうやろな。まあなくなってたら物件。いやまあだからなんていうんやろ、まあその人が例えば寿命とかねで死んだとかやったら別やろうけど、まあそこで自殺したとか、まあ刺されて亡くなったとか、まあ事故かな、だから。仕事で事故物件入ったことがあるって怖っ。まあでも、まあ部屋入ってなんか嫌な感じがしたとか、鳥肌立ったとかだけやったら多分普通の人でもあるやろうけど、まあ霊感ある人とかやったら多少ね、なんかもっと感じるもんがあるんかもしれへんね、もしかしたら。でも何も感じる人ももちろんおるやろうけど、事故物件に住んでて。感じる、だってな、霊感感じる人もおれば絶対もう何も感じない人もおるもんな。そう。まあだからまあ、その人のあれにもよるよね、だから結局。ジェイソン・ステイサムなら事故物件乗り切れる。まあそうかもしれんけど。でも格闘は食らわんやろ。うわ、すごいな、なんか。昇進ね、これうちの近所でもあったっていうけど、俺の近所でもあった、これは。昇進は。噂だけやったけど。なんでそんなみんな焼きたがんねん。なんか小学校が、まあうちの家から、ちょっと校区がね、まあ地元がちょっと田舎やから、結構広くて、もうそれこそ学校の中心としても、まあ言うて2キロ3キロぐらいの校区っていうか、結構広めやったんよね。いわゆるその都会のすごい大阪とかに比べては全然校区が広めの感じやったんやけど、だからうちの家からも小学生の足で、まあ、歩いて大体、まあ、2、30分かかるぐらいの距離に小学校があったわけよ。そう。で、まあその小学校から、まあ、数百メートルぐらいかなのところに、すごい竹やぶみたいなとこがあって、まあ、そこはもう基本、そう。フェンスとかがあって、基本的に入れへんなってんねんけど、よく目を凝らしたらその竹やぶの奥に、なんかこう、めちゃくちゃなんか古びた、なんかこう、なんか藁で作ったような屋根みたいな、なんかようわからんけど、とりあえずなんか自然系、木で作られてますみたいな、こう、屋根と、こう、何そのサバイバル外壁の。それこそジェイソン・セイサム住めるやん、そんなとこ。蹴りでペットボトル開けとけばなんとかなる。まああったんよ、そういう家が。でまあ小学生ながら、まあ小学生で大体みんな帰りのその下校中に寄り道しがちっていうのがやっぱあるから。でちょっと好奇心出て、そうそのね、介護施設のふれあいセンターっていうその福祉施設があって、そこの裏が竹やぶになってて、でその竹やぶの裏にさらにフェンスがあんねんけど、そこから目を凝らせばこう家が見えるみたいな。で小学生そういうとこ見つけちゃうわけよ、やっぱり。そしたら、うわ、あそこに家あるみたいな。
でどっから噂が立つか分からんけど、なんかその家の横に確かに溝みたいななんかこうあんねんけど、うん、それが底なし沼やっていうまあ噂がね立っててあそこにもしハマったら誰も抜けられへんぞみたいな。なんか底なし沼へのこうなんか底なしの恐怖感もあったよな。そう小学生ながらの底なし沼っていう言葉のパワーワード感、メカニズムが全く分からずにこう絶対死んでまうっていうなんかとりあえずハマったら確実にするっていうその感じね。うん分かるでプラスなんかよくよくなんかそこのこと調べてみたらなんかそこの人実は死んでるらしくて、その死んだ理由が焼身自殺やったみたいな。うわで焼身自殺っていうワード自体も聞いたことないけど初めてそこで聞いて、まあ焼けて死んだっていう自殺の仕方やっていうのを初めてそこで知るみたいな。もうさ小学生からしたら初めて聞くワードってもうな印象っていうかなんかもうなすごいインパクトがすごい。うわあの家じゃ近づいたら終わりやん、底なし沼あってしかも中の家で死んでるんやろ焼いてって、いや絶対近づいたらアウトやんって相乗効果で怖いそうなるんやけど、みんなね興味本位で行っちゃうんよね。怖いもの見たさね。そうで途中まで近づいて、みんな誰かがうわーって逃げ出して逃げ出すみたいなやりがち。結局誰も入ったことないっていう結局っていうのがまああったっていうね、まあそういうエピソードがありますけどね。焼身自殺って言ったら、ね、そういうの一個あるよね、そういう怖いのみたいな。まあね、今でも思い出すぐらいかなりインパクト強かったなっていう。まあ本当はどうやったんか全然知らんけどね。まあ誰かが作ったでっち上げな気がするけど、まあでもいまだにあの家残ってるって考えたらなんかどうなんやろなっていう、ちょっといわくつき。まあ底なし沼ではないことはわかる。ほんまの底なし沼なんでな、あるとは思うけど、そんな溝のわけない。なんかアフリカの方とか。そう。だってうちの近くで祭りで使うだしか。から死体出てきたことありましたよ。やばくね？ワッショイどころちゃうでそれ。やばいねこれ。よし祭りだワッショイで使うか。って怖っ。だしってみこしとは違うんじゃない？だしってあれじゃない？だしはどんな？なんていうの、この車輪が2つついてて中にこう荷車みたいになってたらいい。ちょっとこうなんか人が引いてるところが長いで、牛車みたいな牛車が牛が引いてるそういうことか。あれがだしじゃないんかな多分。イメージそうなんやけど、なんか京都のなんか人力車のあれがもっと人乗るとこがもっと荷台になってる感じじゃないんかな。だからみこしとはちゃうか。みこしとは違うね。ミクロンがもううわー言うてんでいや大丈夫、寝れるて結局こういうの寝れるから大丈夫。想像せんかったら大丈夫あとはもう酒飲めば大丈夫。酒飲めば忘れるということでね、みんな乾杯していきましょうあ、ちょっと今日の乾杯しなかったな。ほんまや、しなかったわ。それだ、本日の乾杯。もう空やけどな。はいそうや、お酒もう一個持ってきたい思ってたやんずっと。でも思いのほか話盛り上がるからいや結局ホラーに行っちゃうんだよなこれな。やっぱ夏ってなんかホラーになりたいよ。だからなんかホラー系の BGM も用意しとこうかなと思うんだけどホラー系の BGM なら任せていっぱいあるマジ動画とかでいっぱい使ってるからめちゃくちゃある。日本の怪談系のやつあるまあでもあるかな。乾杯言うてもなんか冷や汗かいてるやん話岩井さんこんばんは。これ話すごい変わんねんけど、この前のホームスイートホームの動画のパート2のやつの、コントローラー故障した流れの、BGM 良くなかったです。あれなんか覚えてないかな。コントローラーが何だっけ、ちゃんとしてたらこんなこともあんなこともみたいなかったのにな。そう
回想シーンみたいなの面白いから普通に回想シーンのねBGM がね良すぎてこれ使うしかないなって思っちゃったっていう確かにバチコリやってたそう BGM が使いたいがためにシーンわざわざ作るっていうそういうことやったんや。そう逆やったんや。構成をもともと練って、いい BGM あったんじゃなくて BGM いいのあるからじゃあ作ろうっていうそっちやからすげえ。ちょっとゆうたさんが味噌だれさんに変わってて名前ほんまや味噌だれな味噌だれ食べたいな。さや夏もなんか味噌だれ田楽とかなんやろこうちょっと冷やご飯っぽいとこに氷入れてなんか宮崎のあれやんきゅうりのスライス入れてこう味噌ぶっかけみたいなはいあれね名前忘れたけどあれがまたうまいんやわ朝飯にまあそもそもきゅうりの味噌漬けっていうそのきゅうりと味噌は絶対合うからねそもそもそうなんていうんやったっけな冷や汁か冷や汁やそうそうきゅうりと味噌合うからな。ミクロンナイスミクロン九州やから冷や汁わかんねやそうなんやそうどうや今日は頻尿のようだいってらっしゃい明日バイトで味噌カツ作ってるんで来てくださいどこ場所によったら新幹線使わなあかんくなるやん味噌カツって言ったら、味噌串カツって言ったらあっちの愛知名古屋の方のイメージあるけどどうなのね西か東で言うたらみたいな味噌カツか食ってないな最近。そうやね、ちょっとホラーの話いっぱいしたからなんか美味しい話でもしましょうか名古屋そうやねやっぱり味噌カツ言うたらもう外せないよね。あとはあれかなんだひつまぶし僕大好きやわあれ。多分去年か一昨年ぐらいにみんなでねパン粉含めてなんか旅行で名古屋の方行って岐阜行く手前で名古屋通ったから名古屋で味噌カツとかひつまぶし食ったけどめちゃくちゃうまかった。なるほど味噌だれさんがバイトで味噌カツ作ってた話ね。それのために名前変えてきたんやすげえなキャリーさんこんばんはキャリーさんこんばんは味噌カツな懐かしいな。去年やったっけあれは去年かな岐阜の去年やねそうやね岐阜の何やったっけ岐阜合宿のついでに長屋経由したっていうそうやねそうログハウスやったっけキャンプ場の名前ちょっと忘れちゃったけどそうログハウスでログハウス泊まったな。そうそれの中間にひつまぶし大好きですってひつまぶしも美味しかった食べたあれバカチクソうまかったなひつまぶしのね確かねお店で超有名店で何だっけな白川だっけ白川だったかな白川知ってるんかなこれ名古屋人やったら分からんけど分かるんちゃうさすがに味噌屋さん分かりますよねあれ名古屋やったよね多分白川はそうやね名古屋やねそう名古屋でひつまぶし調べたらいっちゃん最初出てからなそう白川がめちゃくちゃ評価高かったからここにしようって言って白川でひつまぶしとあと一品料理で味噌カツを頼んでその後名古屋城にちょっと観光に行ってすぐまた岐阜の方に向かったっていう感じだったんやけどね確か。あれはなんかもう普段から行く店っていうよりか観光客用の店みたいなそうなんかマイクロバスみたいなやつも来てたしね確かあれジジバツアー用の死にかけのジジバ乗ってるやつやドナのやつやだってあれ白川の中に確か記念写真で朝青龍かなんか載ってたよね確か白鵬やったっけ白鵬やか白鵬やわ白鵬かそうか白鵬さんも食べに来たってあれサインかなんか記念写真かなんかあったよね確か。ひつまぶしあれ食べ方どうなんやったっけ多分最初
薬味つけるんやったっけ？いや、最初普通に食べた後、普通に2回目うん薬味を乗せて食べて、3回目薬味を乗せたやつに茶漬けみたいな。だしを入れて、そう、茶漬けあ。そうそうそう。蓬莱軒。蓬莱軒。蓬莱軒言ったらなんか中華みたいになるけど。確かに。蓬莱軒。これ行かなあかんで、またこれ。蓬莱軒行かなあかんよ、これ。まだ名古屋行くの？今度はじゃああれや、長スパやな。長スパ行く途中で名古屋寄って、長スパだね。長島スパーランド。それどこにあるの？名古屋。ほんまに？もう名古屋ではないか。愛知、静岡わからん、ちょっとその辺。長島スパーランドっつったらなんかめっちゃでっかいスライダーみたいな。そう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 。あ、モロさん初見です。こんばんは。あ、こんばんは。どうぞゆっくりしていってください。こんばんは。まあその辺やかな。その辺行くついでに、まあ名古屋の、まあ、ひつまぶしの蓬莱軒4度ありかな。中間点で名古屋ってね。うん。皆さん分かってるね。こんばんは。よろしくお願いします。あ、キャリーさんありがとうございます。蓬莱軒ってそんな有名なんや。キャリーさんも知ってるんか。熱田神宮のすぐ近く。これは行かなあかんな。なんかパスタで有名なやつあったよね。全然知らんな。あかんわ。名古屋はさすがに知らん。うん。なんか今日起きてなんか名古屋のなんか美味しいとこ探そうってならんもんな。ならんな。まあならんな。はい、でも結構近かった記憶あるね。意外と2時間半とかそんなもんじゃなかったかな。あれはなんや名神か。いやもっと早かったかな。名神で2時間ぐらいかな。多分そんな早かったか。いや早かった。途中サービスエリアとか寄ってたんじゃん。いやでも1回寄っただけやろ。でも多分2時間ぐらいやで、多分2時間半もかかってないと思う。あの時って丸のオンボロ車とドイツのベンツやん。ベンツ、うん、そう2台で行ってた。足して割って平均みたいになってる。いやオンボロ車でもほぼ同時刻に作ったことはね、性能自体は変わらんからやっぱり。そんなことない。まあそんなことはないけど、まあちゃんとね、耐えてたな。ちゃんと交通規則に乗っとれば100キロまでしか出せないです、ね。変わらんから。まあね。うん。どんだけオーバーしてても。あ、BM か。あ、BM やったな。あ、BM か。BM か。そうか、BM かね。あ、ベンツはあれか、あっちや。奈良の方か。まあ、これも変わってるからな。確かにな。あ、高評価。ポチッと押して掃除してきます。あ、いってらっしゃい。モロさんテスト勉強のともにありがとうございます。もう作業用ですから、これ。うん。全然真剣に聞いてもらう必要ないですから、そう。聞き流してもらって全然結構です。鼻ほじりながらでもいいからな。全然。ほんま寝る睡眠用でも全然いいですし。もうキャリーさんもこれ12時前に掃除って偉いな、ほんま。なんか明日ね、なんやろ、配信始めて半年記念で、なんかなんやろ、お酒飲みながら配信みたいな。配信っていうか、なんていうの、雑談みたいな。何して、あれ、画面映すってことですね、部屋の。映すんかな？映すかもしれん。あ、もう映すならまあ掃除は確かにわかるけどな。妹のクミさんも来るからみたいな。キャリーさん逆に配信始めてまだやっと半年なの？そうやね。やばくね？伸び率がね。俺ら俺ら4年目やで。4年目でやっと100人いくかな言うてたら、もうキャリーさんは半年で300人。いやー、すごいな。すごいな。なんか年月とチャンネル登録者が反比例してるもんな。反比例してる。まあ押したらこうビョンで伸びる感じやな。確かに。なんとかスパゲティ名古屋で分からへんわ。鎌倉パスタぐらいしか分からへんわ。鎌倉言うたらもう全然ちゃうしな。まあでも最高11人いったな。すげえな。行ってたね。ベンツはゲレンデやろ。ゲレンデちょっと待って、分からん。ゲレンデね。ゲレンデは高すぎる。えげつなやつ。ベンツはマジでえげつなやつ。形で言ったらジープに近い形してるかな。なんか父さん昔乗ってたけど、僕が小学校ぐらいの時。
M クラスね、まあでもベンツで言ったら普通に乗るのはやっぱりそのいわゆるセダンタイプの言っても S タイプじゃない、高くてもなあって思うけどね。普通の人が乗ってるのやったら全然その A タイプとかその辺と思うけどな。父さん乗ってたけどなんかなんやろ、だってゲレンデだって普通に1000万超えるからね、余裕で。うわやば。乗ってる人まあおらんよ、さすがに。なんかバッテリー上がってなんかもうあかんわこれみたいな言ってたわ。で燃費も良くないらしいし、ゲレンデはまあ本当に高級車なっていうだけ。実用性はそんなにないんちゃうんかなーって思うけど。だからもうアウディに変えてなんかもうそっちの方がもう性能もエグいし。いや結局本当にそのスーパーってなるようなジャンルの高級車ってやっぱりその燃費が良くないっていうか、高級車ってだけで機能性の面では全然もうちょっと下の方があったりとかっていうことが全然ザラにあるから。あれ、ね、ブランド力なんかな。そうやと思うで。おー、みんななんか AMG GTR AMG みんな押してるな。もうロマンやもんな。もうかっこよさに、そこまでいくとね、確かにかっこよさにケチをつけるなってことよ。確かにな、そんな車乗れたらな、もうかっこやな、気持ちやろな。それこそもう全然会ったことない初見の人でも、車だけでも何パー余裕で引っかかれるよね、こんな。なんか最初あれやん、よくあるやん、声かけたらなんか、いや私そんな他の人のとこ行かないですみたいな言っといて、じゃあ分かったよ、なんか声かけて悪かったねっつってベンツ乗ったらちょっと待ってみたいな。いやそのパターン、マジそのパターンね。車見たら急に手のひら返しっていう。で彼氏置いていってそのまま乗っていくみたいな。そうもう海外あるあるやから、あるある。でそんなクソみたいな女はもうなんかこっちこそごめんだっつって結局逆にその彼氏との方から2人でちょっともう飲みに行こうぜみたいな、薬酒行こうぜみたいな。海外のドッキリあるんよね、それね。高級車ドッキリ。そうで裏切った女の人だけポツンと残されんねんな。男の友情のなんかドライブみたいな。あれおもろかったな。ゴールドディガー。ちょっともうなんかいろいろ出すぎてなんか僕は分かれへん、そんな。そうだね、高級車に乗るっていう人が燃費なんか気にせえへんよな。そもそもそうやわ。そうや、ごめん。なんかもう僕ら庶民すぎてあれやわ。あ、なるほどね。お金目当ての女の子とゴールドディガーって言うんや。いや、そもそも高級車って時点で、うん千万のレベルなわけですよ。そう。で、それを余裕で買えるっていうレベルってことは、もういわゆる資産がもう億レベルで持ってるから、余裕で。もう燃費とか全然そうなん、もうへやろもうっていう。そういうことか。まあでもね、確かに海外の車系はまあ賢いけどね、日本で乗るとなんかそのいわゆるなんかこうちょっとこう浮いてるというか。そうやね。まだ左ハンドルの時点でちょっと浮いてるみたいなとこあるからやっぱり。なんかそう思うとやっぱ海外に比べたら全然日本ってまだまだなんか発展途上国やなーじゃないけど、乗ってる人少ないよねってやっぱ思うよね、やっぱり。なんやろうな。都会に行けば行くほど道もなんか狭なるやん。狭なってなんかこうすぐ曲がるとことかなるやん。やからこうなんか滑稽に見えてまうよな。梅田とかに日本自体がそもそも国土が低い、小さいからね、どうしても道路が狭い。本当に。そんなボーンで飛ばせる道もあんまないし。普通に危ないやみたいな。それこそなんかランボルギーニみたいなやつがなんかめっちゃゆっくり走ってもかっこよくないしな。そもそもね。合ってないもんな。そう。なんか日本のなんかすげえ大都会のビル街をなんか
オープンカーで走ってもなんかそんなかっこよくないしっていう。なんか広大な土地をやっぱオープンカーで走ってるからこそかっこいいのであって。まあ、それこそっていうのはちょっとあるよね、やっぱり。アメリカとかのね、ロスとかこうそうそうキラキラしてるところで。そう。やっぱ日本ではちょっとなんかねえ、なんか良さを発揮できてない感は否めないよなーっていうのは個人的な。豚の車も1000万ぐらいやろ。まあ僕の車で親父や車好きやから気づいたら買ってきてるからな。びっくりしたもん。なんかもう今日なんか行くぞみたいな。いやどこ行くのやって言ったら車買ったから乗り行くぞみたいな。昔あったもん。いやいやもう聞いてないねんけどそやろ。いやボンボンですからね、これみんなね。皆さんこれラジオ聞いてるかと思うんですけど、みんなボンボンですから。鵜呑みにしちゃいけませんから、これボンボンですから本当に。いや庶民言うてますけど。そんなんです言ってね、宝くじ買ってますから当たらんかなーってまあでもなんかこの某実況者の方ね、実況者っていうかまあ某 YouTuber の方かな、言ってたけど、まあ5000万収入があったからって言って支出5000万あったらアホですからって確かに言うてましたこれ。結局やっぱ高級車乗ってる人ってやっぱりそれ以上のもう超余裕のある人だけが乗ってるだけであって、トントンやったらどうすんねん。そうトントンやったら意味ないですからねこれ。いや先のこと考えすぎやろねそうね、お金貯めるっていうのは大事やもんね。まあね、貯めれない2人がこんなこと話してますけどね。ほんまにね、たまらん。びっくりするやたまれん。すぐ使うからもんね。飲み代なんでやろな。いやでも先週はな2万か3万ぐらいなんとかしたよ。収入がまず2、3万その中でやりくりしてなんとかいった。なんなら1万余ってんじゃんまあなんかあれね、お金あとしっかりマネージメントしてくれるしっかりした方を選びたいですね、俺らは。ほんまにね、そこお待ちしてます。そこら辺しっかりしてる人じゃないとほんまにもうやばいの。それこそさっきのゴールドディガーなんて来たらもう終わりやわ。終わりや。破産。じゃあゴールドディガーはそもそもほんまや。まずは高校卒業して専門学校あるんですよね。まずはそこやね。もうそれで言ったら俺らまずね大学を卒業するっていう。もう1年多く行ってるけどそれあと僕もう1年ありますけどっていう。それで言ったら今月結構入ったな思ってたのにまあね1回多く行ってるからその分は自分で払いなさいってことでそっからちょっとね差し引かれていやマジかよってなったもんいやほんまやったらもっと入ってるはずやねみたいな。まあお金も大事だしね、まあ俺らからしたらしっかりその面白いね動画を作るっていうこともまあ大事だし、やること多いっすよねやっぱね。その余計なことしてる人に時間がないもんねやっぱね。実況せなあかんな。パン君は週1ホームスイートホームしてであれか。そうやね、合間の時間でまあ映画の紹介動画作りつつ、まあね、オフでも僕したいゲームやっぱありますから別でまあそれもしつつ、まあ勉強もしつつ、まあ大学を卒業するっていう、感じですかね。残り1年半ぐらい。もう僕はマイペースになんかちょびちょびとりあえずモンストラム攻略したいわ、脱出したいわ。確かに。あと赤狼、これ2つ、まずこれ2つ。赤狼がもう一回最初から入れなあかんやなんて気してんねんじゃあほんまにパンパンすぎて
もうモンハンももう一回消したもん。一回入れ直したのに入れん。これ聞いてる人、これみんな言ってあげて、ほんまにすぐにやめるから、この子本当に圧かけてあげてほしい、本当に。いえいえ、あれ最近これやってないっすよねとか、もう気づいたら消してるから。言ってあげてほしい、本当に。すぐこの子飽きてやめるから、やりきらないからこの子。いやもうだってもうなんかなあ、やりたくないのにやっても、なんでゲームやのにそんなやらなあかんないってなってまうから。なんかやっぱね誠意って見せないとね、やっぱダメよ、人として。あかんねんな。やっぱね、俺これね、多分ブタブタなら分かると思うけど、俺らの中高の恩師もう恩師って言い方おかしいけど、先生の堀先生、あ、そうやった。これ堀先生が言ってた言葉。何？人の信頼は勝ち取るのはすごい難しいけど、失うのは一瞬やぞって。それ誰でも言ってるんじゃん。俺中学の時に、私ね、表向きは結構真面目キャラやけど、実は内面クズっていうキャラでね、今もやらせていただいてますけど、某中学校高校ではね、そもそもクズやん。いやこれね、意外と大人の人には騙されてるっていう。そうそれで言ったら僕もやん。見た目ちょっと一瞬な、老けて一瞬ね、真面目そうみたいに思われるけど、ほんま中身もじゃあそれ老けてるだけ、老けてるからなんかちょっとしっかりしてそうみたいな。なんかね、クラス委員、副クラス委員任されてたわけですよ、中学校の時。けどいろいろありまして剥奪されましてね。お前は副クラス委員とかクラス委員には向いてないっていうか、お前はもうあかんって。任期満了せずに任期満了せずに辞めさせられて別の人に移ったっていうそういう経緯がありまして。僕でも任期入ったのにそういうことがありましてね。その時に言われた言葉が、信頼は勝ち取るのはすごい時間がかかって大変やけど、失うのは一瞬やっていう言葉がものすごい身に染みまして確かになって。いや、この言葉を今あなたに預けたい、これは。そんなん言うてもなんか無理してゲームするのはなんか嫌やな。日常でストレスなるだけためないように生活してるから。やっぱりやるとこをやらないと男するってダメよ、やっぱり。そうなんか。これはね。って言ったらやろうかなとなんだけどな。見たいこれいろんな女の子とかに聞いて分かったけど、やっぱね、しっかりしてるとこはこの人大丈夫やっていう、そういう信頼とか安心感がないとやっぱね、惹かれないらしいわ、やっぱり。なんだかんだ言って。そういうとこ大事みたいよ、やっぱり。ここで卒業後も YouTube 続けてくれますかと来てますけど。いや、もちろん。もしかしたらその仕事がついて頻度は減るかもしれんけど、なるだけやるのをやってる。少なからずこのラジオ配信やり始めた理由っていうのが、そのゲームのいわゆるその編集とかでちょっと厳しくなっても、ラジオ配信だけは最悪この時間さえ作れたら何でも話せるっていう。2時間あったらね。そう枠さえ、その2時間の枠さえあればしっかり配信できるっていうのがあったからこそ、ラジオ配信始めようっていうのがね、長期の目線で見てやり始めようかっていうのがもう元の発端。ゲームなんていうの、時間なくて手つかないとかな、なってゲーム実況から離れたとしてもラジオで何度かみんなとコミュニケーション取れるから、そこまでちょっと未来を見てみた。ゲームするのも楽しいんだけど、僕の中で一番はみんなとコミュニケーション取ることだから。そうだね。前から途中でやめるやろね。やり遂げてほしいけどな、俺は。そうやな。でもラスボス強すぎるもんな。3日間挑んで知らんかった。
だってあれ見てる人からしたら3日間同じ映像を見せ続けられねえね。だからいっそのこともなんかもう一日も夜朝まで使って倒せるまで終われまてんぐらいやってほしい俺は。ちゃうねん、あれな集中力やねん。だから1時間2時間したらもう切れてくんねん。まあここでやってもうたまあ分かるけど、うん、あれもパターン一緒やん。でも言うてまあそうだからやっぱ慣れてくるから、いくらどんな下手でも多分4時間ぐらいやれば多分できるあれは多分そうか、そうやな。そう集中力問題じゃなくて4時間ぐらいやればぶっ通しで慣れてくるから分かるパターンなあ。心が折れてまうやな、もう今日は無理やわってそうやわ、なってもうてんな。ゲーム実況よりラジオ配信はいいねって。これはね本当にね、再生回数が物語ってる。これに関してはこれ結構なんかな、明らかにラジオだけ伸びが早いほんまに。配信もまあぼちぼち来てくれるし、後のアーカイブからの伸びもあるからな。そう他のやっぱ動画はねいくら言ってもねやっぱねラジオの伸びとは全然違う。ほんまにラジオだけなぜか見返してくれてる人が多いんか分からんけど、僕らはねめちゃくちゃ伸びが早い。いやありがたいことっすよ。ねもう12時や、ほんまやほんまに早っ。でも全然なんか話足りへん気がするなんか今日言うてそんな話してないぞ。ホラーはしたな。ホラービンビンにしてるわ。もう12時か。そうやな。今何時間だ大体枠的に今。1時間半。あともう1時間ぐらいやってますか。とりあえずあと30分とりあえず12時半でちょっと一回そうね切りよかったらみたいな感じ。じゃあここから一応大人の話も解禁ということで。いやーペットボトルを蹴りで開ける話しかしてない確かに毎回このねラジオは内容薄いっていうのが売りですから。そうテーマ決めずに来てほんまに内容薄いから何を生んでんの。なんかちょっと濃い話したいな。先週で言えば浮気の定義だったりとか合コンの話、束縛の定義だったりとかね、いろいろしましたけど、あの時女性がいたからなんかこう、違う視点から確かにキャリーさんいたからね、確かに。今もうバチバチの男やろ男で寄ってたかって話してもなんかもう悲しくなるぞそんな話したら。なんかあるかな。なんやろね。みそやさん寝んのまあ全然明日バイトやったっけ。味噌カツか。いやもう美味しそうやな。食べたいな。待ってました。しもした下やろなんでしたいなんで格ゲーのコマンドなんだっけでも安定して8人来てくれてるな。そうやね。でパン君どれ見てんの。豚パンのあれで見てんの。もちろん豚パンの僕と一緒やからアカウントでパソコンで開いて見れる、ライブストリームから。1でボリー、みそだれさん、ミクロン、他誰や。今で4人やけどあと4人。さっきの初見さんもおんのか。モロさんもいてくれたら嬉しいけど誰や潜伏してんのは。名乗れすぐ言うからなこれな確かにね、これ話こう聞いてなんかなんやろこう作業とかしてるのもいいねんけど、ほらボロさんいるからしっかりいるから。すいません心配せんでもいるから。もうちょっと心配になっちゃったすいません、勉強応援してます。頑張ってくださいその前キャバクラ行ったよミクロン行ってんね。やってんねあんた。
あんた甘ハムしたんじゃないですか。あんたね、この前言ってたでしょ、確か合コン。お前合コン行ってた、行く言ってたな。合コンにいい女いなくてキャバクラ行ったでしょ、その後。そのパターンでしょ。でまだキャバクラやったらいいやん。全然、まだ全ね、然健全、健全よ、まだ。全然 OK。セクキャバとかなってきたらちょっとね、あかんよ。あかんよというか。セクキャバなぁ、なんかそういうのはあんま全然行ってないからな、最近。ねえ、俺ら行ってないからね、全然。結局悲しくなるからな。まあでもバイトね、まあもう行ってますけど、僕公言して。まあホテルで働いてるわけですけど、まあ、普通のホテルね。そうそうそう、普通のホテル、普通のホテル。でね、ラブホじゃなくて普通のホテルなんだけど、いわゆるそのコンパニオンっていう方たちが、まあ来るわけですよ。お客さんのそのお呼びで。はい。まあ多少キャバクラに近いところはまあ、なくはないっていうか、お金払っても女の人を呼んでるっていうか、まあその場に置いてるっていうか、まあそのめちゃくちゃやらしい服着てるとかいうわけではないんやけど、まあたまにまあシースルーのまあ服着たちょっとスケスケのまあコンパニオンの方とかはいるっちゃいるけど、シースルー、うんどんなやったっけ、腕までやったっけなんかまあちょっとスケスケのこうちょっと待ってよ服着てるっていうね。まあけどそういう時って大体そのいわゆるそのホテル側のスタッフは喉になんか男性スタッフをあんまりその使わないようにしてるっていうか、そうだからあんまりね、そのコンパニオン、そういうコンパニオンの方を呼んでる時は、まあ僕みたいな男のスタッフじゃなくて、で極力女のスタッフの方を使うようにしてるから、あんまり自分入ることはないんやけど、まあね、まあそういう、まあ見えたりとか、まあ今日もコンパニオンの方ね、呼んでる方いたから、まあちらっと見たりとか。まあでも大体呼んでるのも大体もうおじさんってかおじいさんみたいな。お金のある人よ。そうそうそう。ちょっと。いや、こんな人呼んでも、いやそんなおもろいってか思いながら。あ、合コンまだなんや。あ、そうなんや。で、まだか。女キャバクラでアマハムしてます。確信犯です。大丈夫。噛むかもしれないから大丈夫。OK。そうか。OK。学園の規則的には OK ねな。OK。大丈夫。反省は書かなくていいです。これで噛むかもしれないって言ったらもうちょっとね、退学届考えながら。そこまでいく。反省文じゃないの。反省文は3回かな ?3 回。反省文3回。キャバクラも行ったことないねんな。キャバクラちょっと行きたいな。ガールズバーはあるけどな。いやー、なんか金払って女の子と喋るの嫌やな。いやでもね、このまあ、僕たちのこのいわゆるその浪人とかせずにそのまま入った年代の人って、いわゆる今も社会人なわけですよ、はい、ちょうど。で先輩社員とかに釣られたりとかして、まあ、やっぱ夜のお店行こうぜみたいな誘われたりとかって結構あるみたいで、友達から聞いてると。ほんまか。でそれ言うのについてたりとか、いわゆるその部長とかそういう上司の人のなんか付き添いについていったら出世があるみたいな。なんかな、もう結局ノリや。結局そういうとこ、そう結局そういうとこらしくて、で結構やっぱり行ったりするらしいよね、ノリで。行きたくないけどまあ上司が払ってくれるって言ってるからまあ来てったみたいな。フッカルは昇進も軽いってことか。そういうこと。だからキャバクラデビューもまあね、そんな遅くはないのかなみたいな思いつつも、キャバクラ行ってもそんなそういうことがさったらあかんで。いやもちろんそういうのないけど。やるやろ。絶対触るやん。いやそれは厳しいとこ押されることも禁止みたいな。それはね。スーパーコンパニオンって何？スーパーコンパニオンは知らんな、ちょっと俺。スーパーミリオンヘラー。スーパーミニオンヘラーちゃうわ。おいもうええわ。やったっけ？
スーパーコンパニオンって普通のコンパニオンはそういうおじさんとかにがお金払ってついてくれる、まあ要するに花って感じやんね。やばいな、生徒のオミクロンに校長が教えてもらわなあかんな。先生知ってるってやつやな。先生スーパーコンパニオンって知ってるって。なんだそれ知らない、ちょっと教えろって。もちろん知ってるっつって後でググってん当たり前だろ。ググってみよう。そんなしょうもないことを調べないで、あんた勉強しなさいっつって。後でスーパーコンパニオンなんだそれ、ちょっとググらんとなって。最近の若い人は全くって言いながら調べるやつ。宴会の達人。何でもありのコンパニオン。なーにそれ。やばくねそれ。やばくね。ピンクコンパニオンっていうの？何でもありなの。ノーマルコンパニオンではなくスーパーピンク系のコンパニオン。どこまで OK なんですかコンパニオンそれ。もうそういうことやろ。本番は NG でそれ以外は OK みたいな、そういう感じなのこれ。どうなんやろな。いやでも何でもありっつってっかな。いやでも宇宙でさすがにないな。宴会場のさすがにそんな畳の上で本番 OK は聞いたことない。そんないやさすがにあかんやろ。なんね、企画もんのやつでしか見たことないわ。いやそうよ。だって普通に18、19の子働いてんのにそんなとこで。あれはだ部屋とかじゃないの？部屋とかで呼ばれんのかな。個室でってこと？いやどうなんだって個室でもだって俺らスタッフ全然バリバリ入って料理並べに行くもんだって。そんなところでおっぱ始められてたらやばいであって。さすがにないと思うけどな。なんやろな。そういうのこれからなんか関係していくんかな僕らは。いや分からんけど呼ぶ側がそもそもだからそういうスーパーコンパニオン呼びますよっていうのを、いわゆるホテル側に伝えてたら入らないでくださいっていうのがあるんかもしれんけど聞いたことない今まで。どうなんやろね。ちょっと分からんな。どういう条件下で呼ぶんやろ。分からんけどそもそもスーパーまで行って何でもありやったらそれは普通の風俗になるんちゃうんかな、どこやったらって思う。まあいろいろありますよね。需要があれば絶対ねそこにあるから、確かに。まあ人間のね三大欲求やから知らないけどね。確かに。ちょっともう一杯飲みたいな。ビールの取ってこようかな。全然来てくださいよ。酔いが冷めてきてしまった。よいしょ。じゃあちょっと離れますよ。はい。何時までどうかな。12時半。まあ長引けば1時までかな。でも長くても1時かな。まあちょっとね、僕もちょっと明日朝から予定がねいろいろあるんで、行っても1時かなーっていう感じですね。やっぱ高いんか。結構高いんか。さすがにな。普通のコンパニオンでも確か呼んだら1時間でいくらだっけな、うちのとこで1万3000とかだったんかな。だから2時間の飲み放で飲んでもまあ飲み放題と合わせてもだいたい3万ぐらいにはなるんか。だからまあスーパーになったらもっと高くなるんかなっていうね。まあ大体想像はまあつきますけどね。確かに。
はい、戻りました。おかえり。ここでね、ビールを注ぐ ASMR をしたいと思います。これ聞こえてる？聞こえてないか。もしもし。聞こえてるのかな、どうなんやろな。パン君聞こえた？俺はね、結構音飛んでたから聞こえてない、あんまり。この椅子な、ヘッドセットの線があんねんけど、それを噛んでもうてるから、ああ、なるほど。気づいたら噛んでまうよ。下通ってるってこと？下も。ちょっとね、線がダラーってなったら噛んじゃう。ああ、なるほど。今もう必死に開けてるけど。そうだよな、これ線切れそうなるよな、こんなの毎回言ってたら。かんわ。ミクロン結構経験してんな。スーパーコンパニオンまで経験してんのか。スーパーまで行っちゃったか。やるの。そろそろウルトラ行くな、これな。もう1年ぐらいしたら。ウルトラやな。いや、スーパーって何でもありやねん。ウルトラって何なん？もう全部 OK。いや、一緒やん。一緒やな。一緒やん。上がないやん。もう言わずもがなんか来てくれるみたいな。言わずに来てくれる。なんか、いわゆる1ヶ月無料トライアルみたいな。あれか、USJ の年パスみたいな。そう。1年契約で読んだらすぐ来てくれるよって。オッケーっつって、ローラみたいな感じ。オッケーっつって。まあ、なんか、違う話しましょうよ。何の話しましょうかね。豚のね、このなんか動画に言ったらね、この前ちょっと2人でね、話しましたけど、クッキングシミュレーターを一品動画出すみたいな。はい。話は今週ちょっとしたかな。そうやね。今、ライブでやってるけど、あれをな、上手に作れるようになったら、なんか一品ずつこう言うたら3分か5分ぐらいで切って出せたらなと思ってるけど。なあ、ライブやってもらうともう結局長なってまうからな。そう、なんかほんまにサクッと見れるような動画が欲しいと。うちの動画の悪いとこがね、やっぱライブがどうしても多いし、長い動画から、新規の人が、ね、もし来てくれたってなった時に、サクって見れるやつねえじゃんっていう。そうよね。そう、ダラダラしちゃうよね。結局だから10分未満の見やすい動画をね、作るっていうの。再生する前にちょっとこれ長すぎってなっちゃうもんな。そう。いや、3時間はきついっすってなっちゃうから。そんな拘束されてもってな。動画の編集僕持ってないからな。どうしようかな。録画で、とりあえず撮るけど。いや、それこそマジでその編集するのね、今豚はそれこそ皆さんご存知のかもしれないけど、そのプレステ4のなんだっけあれ、シェアファクトリー？シェアファクトリーっていうね、PS4 にそもそも備わってる編集ソフトの方でね、やってるんですよ、実は今。でも僕はもう5月ぐらいの時点でちょっと有料の PC の編集ソフトの方、購入しましてね、そっちでやってるんですけど、なかなか高いと。何本やったっけ？学生で7000円ぐらいかな。そうやね。そも1万円するみたいな言ってたもんな。
そうそう、そもそも1万で学生で数十%割引聞いて、7000で購入できるみたいな。で、結構使ってる人が多いみたいな、ランキング高いやつみたいな。そうそうそう。編集ソフトランキングでもまあ4位、5位、3位とかなんかその辺かなみたいな。うん。無料でもできるけど、無料だとちょっとそのロゴが入って消せないから、まあ結局有料にせざるを得ない。最初な、無料版使ってたけど。そうそうそう、無料版で。やっとできた言うて、最後になんかすっげえロゴ入んねんけど。ロゴ消えねえんだけど。なんか左下にちょこんとかやったらさ、全然いいと思ったけど、なんかもうな、主張が激しかったから、ロゴの。そう終始ロゴ入ってるみたいな。しかもど真ん中ドーンみたいな。そう。なかなかね、厳しかった。それね、動画も力入れていかないとダメですよ。このゲームは配信向き、このゲームは動画向きっていうのをね、判断してこれからやっていこうっていう指針立てたから。いやね、これすごいのがね、この前そのチャンネルちゃんと持ってる人の、いわゆるその分析のデータ見れるやつで気づいたのが、そのその動画を見てくれた人が何を検索してたどり着いたのかとか、どこの動画を見た人がその後関連動画で出てきた動画でうちの動画を見てくれたのかとか全部わかるっていうのがね、結構驚きで。そこまで分かっていいのってなったもんそうそう、なんかすごい公式サイトの関連動画に自分の出て、そこから飛んできてくれた人がいるんだとか、なかなかね、結構ビビったよね。なんかすげえ実況者の人から来てくれてる人おるやんみたいな。やっぱ出るとこ出んねんなーってな。いやとかね、そうそうそう。今までそんなん出ることあんのかなと思ったけど。結構ビビったね、あれは。これ、なんか可能性あるぞみたいな。なんか有名な。びっくりする、なんか一方で、そこまでのデータをこんな96人ぐらいしかいないチャンネルのデータまで出せる Google にびっくり。だって、あれやん、機械がやってるやん。言うて人がやってんから。いや、にしてもやで、チャンネルの数なんてそれ何十億みたいな数ある中で。そんなん言ったらあれよ、著作権で、引っ掛けるのもあれ全部、あれ AI っつうかなんかそういうのやってるやん。一瞬でかかるやん。あれやばいよな。ビッグデータすげえなって。いや、マジでバイオハザードみたいな世界になるぞって思っちゃうわけよ。もう一つの企業がもう超権力握るみたいな。ね、全部監視できちゃうもんな。いや、すげえよ、マジで。そこがアナログとデジタルの違いですよ。食べてんの？キノコの山。バリバリ食べてるよ。あ、そうやね。来週とかって予定どうですか、豚は。来週？なんもないと思うけど。もうじゃあこれもう皆さんバリバリ動画上がると思って大丈夫です。大丈夫ですよ。もうめっちゃなんか上げてくやん。バリバリ上げますから。そうやな、あげなあかんな。お二人さんは大学生ですか？そうですね。大学生。Now で大学生。大学生は大学生でも、ほんまはいたらあかんっていう大学生です。そうやね。かっこ察し大学生みたいな。お察しでお願いします、そこは。取り残された。ね、やってまいりましたよ。それ言ったら今日あれや、1週間に1回の大学行く日やったわ。週1。あ、金曜日なんや。
そうそうそうそれで言うと1週間で一番大事な行かなあかん授業の日は俺金曜日。お、今日やん。行った。一緒行った。もちろんナイス。もうバリバリからね、もうバリバリ言ってる。もう出席大切だから。僕もバリバリ言ってるからな、言っとくけど。あ、モロさん大学生なんやね。なるほど。まあ、モロ大学生やん。あれですよ、そんな名前を呼び捨てしたわけじゃないですからね。だって俳優の名前でもモロモロスケみたいなそういう人おったもん。おったっけ？おった。そうそう。大学生仲間や。ちなみにね、うちの今出してる本日のおすすめ小鉢ってやつね、モロコシ豆腐。もうモロコシ豆腐。イエー。ごめん、お酒飲んでも乗れんかった。ちょっと待って、39.8 度ってやばくね？ライダーさん。39度8分はもうね、マジで寝た方がいいっす。もうすぐ。もう高熱、それは。うん。超高熱、スーパー高熱のやつ、それ。結局風邪とか熱であるときになんかなんかこう、寝ずにこうちょっと遊んじゃって熱がこうもっと長引いちゃうっていうのが結構あるから、もうここは苦渋の選択かもしれませんけど、ゆっくり寝ることをお勧めします。ほんまに夏風邪はな、伸びるからな、ほんまに早く元気になってほしいですわ。まあ今の時期で言ったらあれちゃう、アイス枕みたいな。アイス枕を、アイス枕みたいなやつをとりあえず引いて、プラス冷えピタを貼って、布団かぶって汗かくプラス冷ますみたいな。汗かくんが一番。そうそうそう。あ、寝てたんや。で今ちょっと起きたんやね。なるほど。これ熱あるあるやね、これね。寝てたらちょっと目覚めてもう一回寝るみたいな。あ、まだ放送やってるわみたいな。そうですね。顔出していただいて本当にありがとうございます。そうや。いやこれいまだに思うねんけど、なんか風邪ひいておじやみたいな。はい。おじやってそんな栄養あるみたいな。ちゃうやろ、栄養じゃなくて胃がそう熱でやられてるから消化せんでいいもんを食べるっていう体でおじやろ。あ、そういうこと。そうやで。いやそんなん関係なくさ、だってさ、病院行ったら点滴してもらうわけよ。はい。点滴なんてこれに栄養要素が入ってる液体なんていう栄養素みたいなわけやん。いやまあいやそう思ったらやっぱ家でもおじやとかじゃなくてもうバリッバリに栄養入ってるもん渡した方がいいんじゃねっていう。ウィダインゼリーとかあんじゃん。そう言ったらそうよ。でもね、それで言うたら僕確かに小学校中学校ぐらいまでは風邪なったらこうもうなんか全然食べへんみたいな、食欲ないってなったけど、高校大学ぐらいからなんか風邪とか熱になった時でもいつもと変わらずバカ食いする。食欲がもう変わらなくなった。ですぐ治る。いややっぱそれでいいと思う。やっぱり結局、食べれるなら、おじやとかじゃなくてもう食えるもん食った方がいいと思う。なんかしんどいしな、これ多分、なんか熱あるなと思いつつも普通にご飯おかわりみたいな。そこは変われんかったな。変わるようになって、でもすぐ治るようになった。やっぱ食えるならね、食った方がいいと思う。やっぱり食えなくてなんか食欲ないしやったらおじやでいいと思うけど、食えるならバンバン食った方がいい。食えるときは食った方がいい。の方がいいと思う。やっぱり風邪だからおじやじゃなくて、風邪だけど熱出ててしんどいけど、いやなんか今日動けるぞみたいになったらもうバリバリ食った方がいい。絶対そうやと思う。食ってもうすぐ寝る。そうお二人もしかしてエスパーですか？そうです。やっとお気づきになりましたね。エスパー。さすがに分かりますよ、エスパーじゃなくても。
エスパーまでって言われるような前になってしまったか。でもよくテレビ番組とかのさ企画でこうなんか催眠術師が来てこう催眠術かけますみたいなあれほんまなんかな。怪しいなあれな。怪しいよな。怪しいな。最近やとこれもうちょっと人にもよるんでかからない人もいますみたいな、なんか保険かけに来てるよねうん。どうなんやろな、まださこうなんか座ってたりとかしてあなた立てなくなるって感じで立てなくなるのはまだわかんねえ。それはねわかんないけどなんか嫌いなもん、例えばピーマンとかをなんか大好物になってむしゃくしゃ食えますみたいな、そんなありえると思うけど。それはちょっと怪しいな。それは無理やろっつってで前催眠術師の人来てグルナイわかる、ゴチになります、あれでその俳優さんにこうかけてなんかセロリかなパクチーか、なんかそれを食べれるようになりますってで食ったらいや全然ダメですマジ無理ですってダメなことあるんややっぱ無理よ、嫌いなもんはそんな食べられへんよいやでもなんか頭とさ、かかとの部分だけなんか椅子を乗せて、なんかその間の部分の椅子を全部引いてもなんか直立でそのままなんていうなんか椅子乗ってるみたいな、その超能力っていうか、そうでその上に人乗っても全然びくともせんみたいな。いやそんなんありえるでマジックがでもあるわけよ、そういうのは。催眠術かけてあなたは一本の橋になっていますみたいな、この間の椅子を取ってもびくともしませんみたいな、スッて抜いても全然びくともせんみたいな。マジで。でその上にじゃあちょっとあなたこの上乗ってもらえますかみたいな感じで、乗ってもらっても全然乗れてるみたいな、でびくともせんみたいな。逆 T になってるやんそれ。そうっていうのをねやってるのを見ると、いやこれマジで催眠術あるんかなみたいな。いやそういうトリックやろと思うねんけどな。あれでもすごいよねやっぱり。ちょっと信じちゃうよねやっぱり。偽物やからな言うて。やっぱすごいよね、やっぱプロよねやっぱり。そう見せるのに関してはほんまにプロよ1って9やろってその吊り橋のやつ、吊り橋っていうか1級でもあるんかな。まあ定番っちゃ定番やからね、何でもやってると思う。何やったっけな、気候派みたいなこう念通りか分からんけどこうはって拳ってかなんか手出したら人が近づけないみたいな、押し出されるみたいな、あれをダウンタウンの2人がほんまにやろうとしてもぶっ飛んでたから、あれはほんまなんかなと思った。あの2人がさすがに嘘使いな。いやこれはちょっと微妙。めっちゃ昔にいやあの辺は怪しいかな俺的に。似たやつで言ったら、その気を使ったやつで、野生の動物をその気を使ってその気のこの動きでなんか眠らせることができるみたいな。そんなんの？やってて動画で見てんけど、やっぱねカット入った。そういうの入れたらもうあれやわ。そうカットが入ってるから、いやこういうなんかこう仕草だけやって、もう間実は30分1時間あって、その後動物化して寝ただけみたいな。でそことガッチャンしてたらこれ動画作れるやろって思ってたわけ。やっぱり動画編集してる身としては。もううさんくさいって思われたらもうアウトよ。いやそういやだからねやっぱねなんかちょっとそのネタが分かってしまうというか、なんかちょっとネタが分かった時点もうな、そんなんもうプロじゃないからね。そう出川違うんじゃないかなって。いや出川どうなんやろ、リアクション芸人やねリアクションやからな、テレビのためってなるんちゃうの。出川もちょっと怪しい、どうもな分からんな、ちょっとな。うさんくさいビットコインの CM 出てたからな、僕は信じられへんな
ぱ仮想通貨自体もね、やっぱまだまだいわゆる一流企業の上場企業の社長さんたちはやっぱ手出してないらしいしね、やっぱり。うん。分からんな、ちょっとね、いわゆる橋になってるようなやつは。ちょっと分からんね、あれ、原理が分からん。背骨さえあれば大丈夫みたいなのないんかな。いや、どうなんやろな、ちょっと分からんな、あれには。孫さん出して損してた。図らずも言ってもうた。いや、実はなんかテレビでは映らんようななんかアクリル板みたいな、実は引いてるかもしれないしな。いや、分からんけどな。見せ方ですよ。まあでもテレビでは 100% やらせっていうのは聞いたことある。でもそうなん。人間やからな。まあ、いわゆる一流の構成作家さんがいて、台本も全部あって全部乗っ取った上でやってるだけみたいな。だから全部芸人とかは演者みたいな。逆にそういう芸人の滑るところとかも見せたいやつはもちろんフリーでやらせてるけど、そうじゃなかったら全部見たことあるから、まあそういうのを考えないで見るっていうのがやっぱり素の楽しみ方であるけど、もうそれ分かっそれ分かった上でテレビやからっていうそういう構成さんがいるんやなって分かった、やらせって分かった上でやっぱ楽しむっていうやり方もあるんかなって思ったりもするから。そうやね、コメディやからな。そう結局よくあるやん、UFO なんだよ映像みたいな。あれもな、ケチつけよう思ったらなんぼでもつけれるようなやつあるからな。信じるか信じないかはあなた次第っていうその感じよ。本当に666のいや全部そうよね、やっぱり結局。フリーメイソンってやつやな、それは。いわゆるそう待ってたやろ。それこそ小学校でいうさ、サンタクロースいるいない事件みたいな。まあそうやね。そうで、サンタクロースは12月25日になる夜の日に家に勝手に忍び込んでプレゼント置いてくれるからっていう子がおれば、いやだって私お父さんとお母さんが置いてるの見たもんっていう子がいるっていうその感じ。本当にあれいつまで信じてたっけ。もうどっちが正しいとか言わんけど、それ家庭によって違うから。それはもうね、子供の夢を満たすために言うけど、大体俺んちが言われてたのはサンタクロースから親御さんがこういうのを渡してくださいっていう風に頼まれた家はお父さんお母さんが置いてるけど、いやそういうのいいですからってサンタクロースに言ってる家庭はなんか置いてるよみたいな。そうどっちのパターンもあるからみたいな。本当にサンタクロースが来てる家もあればそれをもういや大丈夫ですって言ってお父さんお母さんが置いてる家もあるみたいなって俺聞いたから、当時純粋な頃はそうそうなんだと思って、いやサンタクロースいるからって俺言ってたから、みんなの前で小学6年生まで言ってたからだっせ言ってたから。でも大体小学校ぐらいじゃないの。大体ね。そう中学になったら大体みたいにうすうす気づくから。やっぱり気づくけど言わへんねん。だってもらえなくなるもん。そう俺もうみんなサンタクロース、お父さんお母さんやお前何言ってんのって言われたもん。いやうちの家庭はそういうのじゃなくてちゃんとサンタクロース置きに来てるからって俺かたくなに言ってたから。かたくなに言ってたからお前ってサンタクロース来てへんのみたいな。いやうちの親そういうのいらんって言ってるからサンタクロースちゃんと来てるからって言ってたからちょっと恥ずかしいやつね今思えば。誰も覚えてへんそんな話。さすがに多分覚えてない。小学校ぐらいかな大体、本気で信じてんのは。そうやね。言うてク
クリスマスってなってももう最近は嬉しいことないけどな。まあね、なんかこの年になってくるとクリスマスイコール彼氏彼女がしかもおらん人にとってはもうね、なんのなんやろ特別な日でもないみたいな。まあ確かに、まあちょっとクリスマスか美味しいの食べようかなか、ちょっとケーキ買おうかなってか。確かにクリスマスケーキ買おうかなとか、それかもうほんまに何もクリスマスだったんやみたいな。ね、ちょっと外区に行くってなったらクリスマスやから人多いかなみたいな、逆に人の混み具合を考えるみたいな、そうやね、になっちゃうよね、どうしても現実的になってもうな。サンタさん来るかもしれんから一日中起きとこうってならんもんな。ならんな、まあならん。でもその子供のなんかそういう感じ忘れちゃいけんな。今日思ったもん。なんかなんやろ、そんなんおるわけないやんみたいな感じでなんか現実的にまあなりがちやけどこうずっと生きてたら、なんかそういう子供の夢というか子供の時のそのワクワクした感情をそういうのがあるからこうなんてやら忘れるっていうか消すっていうのはちょっと嫌やなって。まあ確かにな、クリスマスの次の日って言ったらもうもらったプレゼントをひたすらもう喜んで遊んでたからね、それで。そうっていうのをあれで思い出して、今日の授業のなんかアリがこうめっちゃ歩いてるっていう文章があって、確かに子供の時ってアリとかすごい見てたけど地面とかを今全然見えへんわなっていうそれで子供と大人の違いをこう思い出す。なるほどな、確かにな。アリ歩いてたらどこまで積み続いてるんやろうってひたすら追っかけてたもんな。アリの巣足でほじくり回して消したりペンキ塗って窒息させたりさせたの。わかるわかるなあ、よくやってたな。アリの巣ほじってたら途中でなくなるんやな、気づいたら、なぜか。でもそれでなくすの嫌やから枝なんだよ、木の枝とか突っ込みたがんねんな。あったな、奥の方まで刺したいって懐かしい。男の差がなんかもしれんけど結局なんか学研とかあの辺のアリの巣キットに頼ってアリの巣こうなってるんやみたいな。そうちょっと薄っぺらいアクリル板、そうそこに砂入れてアリを飼育してみようって。白い砂入れるやつ。みんなが一路は通る道やな、あれ。そうやな。楽しかったな、ああいうのは。カニカブトとかなんか育ててみようとか。あった。カブトエビな。カブトエビか、そうだ、カブトエビか。カブトエビ懐かしいな。何やったっけ、カブトガニの出来とからみたいなやつな。懐かしいな。卵みたいに送られてくるの。そうあれ、ミクロンクリスマス嫌い。なんでや。うちのね、その実家に田んぼがいっぱいありましてね、もう田舎すぎてカブトエビが普通に田んぼの中泳いでるんよ。マジで？そう。だから、学研のキットなんか買わずに普通にカブトエビを網ですくってバケツの中に入れて持って帰ってくるっていう。学研買うでええやん。そうでそれに入れたバケツの中にいっぱいいるわけよ、カブトエビが何匹も。でそこにパンのくずとかとね、浮かべたりとかして育ててるんやけど、だいたい2週間3週間したら死んでるっていう。なんでやろな。なんでかわからんのよね。毎回死んでるんよね、ちゃんと餌あげて。水なんかな、水とか酸素とか。かもしれない。ブクブクは確かに入れてなかったけど。ガチで育てたら生きてるかもしれない。そう。難しいなと思いながら育てた記憶が。お化けエビやで。お化けエビもあったかもしれんけど、こっちやな、カブトエビやったな。お化けエビってあれなんだっけの正しい名前。ボーンフィッシュとか名前だっけな、確か。確かその名前。骨が浮き出てるんだっけ。そう。なんかミジンコみたいなやつのちょっと骨が浮き出てるようなちょっと薄い色のエビね。そっちもあった気がする。そう。それかカブトエビのどっちかの2パターン。学研この2パターン。
お化け日の方がまだマジョリティじゃなかった？いやでもね半々ぐらいと思う俺多分。そうか。結構どっちもメジャーやった。青木さん次マユワってガになるってコメントするね。それ言ったらやるから。サカナクションの新曲の歌詞やからモスね。モスそう、もうあれやばいわ。なんかねもともとモスじゃなかったらしいねあれね。マジョリティやね。ねえそうで青木さんから聞かされた前。そうマジョリティって名前でライブをやったけど、結局モスになったっていう。その理由もなんかマジョリティやとアイデンティティと被るからみたいなのを青木さんに聞かされた。モスねLINE ミュージックやったら上がってるけど LINE じゃないYouTube やとまだモスでね上がってないよね。そうだね、カバーしかなかって。そう。マジかってやったから僕もau 決済でポチって買ってもうた。モス1曲だけ215円買ってもうた。もう毎日聴いてるわ。そうやね、あれもう早く覚えてフルやと今買えるん？お金で買えるんあれ？アルバムでも買えるし1曲でも買えるよ。アルバムも出てんのあれ？もう出てんで。314何やったっけ？出てるんや。314やったっけ？なんか新しいの出てんで。しかも4月の12日ぐらいやったっけ、なんか新しいドラマのフカキョンが出てるルパンの今やってるやつね。あれの主題歌ね。そう主題歌だよね。もう見る。フカキョン好きやしサカナクション好きやし。モスやばいねあれは確かに。もうフカキョンにこう眉割ってほしいな。はぁ筆下ろししてもらいたいんじゃない？ちょっと言い方ちょっとやめてもらっていい？ちょっと。なんでオブラートで包んだのにそのオブラート剥がすん？なんで眉割る？眉割っちゃった。眉割ってちょっとガになっちゃった。ディーン・フジオカ出てる。それ青木さんや。青木さんが似てんねん、ディーン・フジオカに。ディーン・フジオカ出てないと思うで。瀬戸康史やったっけ？確か出てなかった。瀬戸康史出てんの？かっこかわいい系の瀬戸康史やったよな、多分名前。瀬戸康史って YouTuber やろ？違う。違うんかい？若い瀬戸さん。若い瀬戸。なんやねん。最近よくびっくりしたわ。YouTuber の瀬戸康史出たんかと思った。びっくりしたわ。出るわけね。そんな時代来たんかと思っちゃったわ。ディーン・フジオカもかっこいいもんな。確かにな。ってことで、お手洗い。ほんまに近いや今日。めちゃくちゃ近い今日。めちゃくちゃ近い。そうだな、最近っていうかここ数年なんかよくさ女性がこうなんか AKB とかそういうアイドル好きっていうような感じで、なんか僕はかっこいい俳優さんにやーんってなるんよね。例えばそのディーン・フジオカさんもそうやけどあれやちょっと急にど忘れした。あれ生ちゃんの CM 出てる誰だっけ、かっこいい人。誰でもかっこいい人やったらええねんけどな。まあいろいろおって、千葉雄大くんはかっこかわいい系。吉沢亮も最近ときめいた。うわこんなんもう絶世やんって。絶世の男子やん。あれはもう美形よね。めちゃくちゃかっこいい。鳥肌もんでかっこいいもんな。そう吉沢亮そうやし、あと高橋一生や。そう高橋一生も大好きやわ。もう見たら来たらもう、CM とか出たらもうやーんってなるもんな。笑った時のシワがかっこいいもんな。だからこうイケメンを見たらこうなんかもう僕も一緒にやーってなったりする。あと最近ドラマに出ててあれ
ヤマピーバジクソかっこよかった。インハンドやったっけ。ヤマピーと浜田岳と七尾が出てたやつや。そうそれも見てたわ。まだ最終話録画して見てないねんけど。あ、風太郎さんこんばんは。多分ね、あともうちょっとで終わっちゃうんですけど、よかったら最後までお付き合いください。空太郎さんこんばんは。いいおかえり。空太郎さん久しぶりに来た気がするな。お前この前なんかモンハン配信してて、それ僕言ったよ。あ、こっちから行ったってことね。そう。あ、久々に配信してるよ。モンハンな。確かにアイスモン始まったらやりたいな、また。あの時何がベヒーモ使ってたんだっけな。ベヒーモスか。えげつねーと思ったもん。なんか筋肉隆々の近いので言ったら何だっけ、あれラージャンみたいな、そんな感じのラージャンのもうちょっとこう胴長いやつみたいなやつね。筋肉の質的には一緒やな。一緒やな、あれ。確かに。一緒。ギスギス先輩。なんやねん、お前はもうモデレーターか。ゆっくりしてくださいね。あれモデレーターの今は確かにもう関係的にはそうやけど、その名前的にちょっとモデレーターにできない。確かに。12時そう、モデレーターにはちょっと早いな、ちょっとな。行っても可愛い八先輩の方やな。確かに。きつい先輩ちょっと無理や。ちょっときついな。きついな。お、パンさんすごい久しぶりな気が。そうやね。確かに空太郎さんはほんまに久しぶりやね。デドバイ配信以来じゃないのぐらいかな、多分。確かに。最近で言ったらそのね、ここ2回ぐらいのホラー実況か、もう配信で以外絡めないからね、あんまり生で。そうですね。そう、この前も言ってたもんな。なんか空太郎さんと生き物さんあの時来てなかったんちゃうみたいな。空太郎さん来てくれたらいいなーって言ったら、もうバチコリ来ましたよ。やっぱ金曜日の夜なんやな、結局。そうやな。金土日もうここに尽きるわ。ここやな、結局ここ。あ、通知来なくてアーカイブは見させてもらってます。すいませんです。もうなんかコメントしてよ、そんなんやったらもう。ほんまもう。なんかなんだっけ、ニャンチューやったっけ、あいつ。ね、ニャンチューもう言ってたけど、最近なんか通知来ない人がちょいちょいおるみたいな、やっぱね。YouTube バグってんのかな、やっぱり。かもしれん。バグ多いもん。もしかしたらアップデートに入ってるけど、実はしてないみたいな。そういう可能性もあるけど。知らんうちにアップできてるもんな。来てるから、そう。忘れた頃にやってくる。アップでな。ね、通知来ないバグ結構起きてるみたいだから、ちょいちょいね、確認だけね、してもらえたらいいかなーって。直感でね、そういう時は。あの時もニャンチュー確か短時間2時間後ぐらいに今通知来たみたいな。そうやった言ってる気がする。確か前のラジオ配信で。それな、なんかわかるわ。終わってもうたんやっていうな。で今見てもなんか最初から配信されへんしみたいな、そのアーカイブが、アーカイブ時間経ってからこうなんか全部放送されるようになるから。そうやね。逆に配信終了直後はあんま見られへん。確かにそうやね。最初から見たいってなったらチャットも見返されへんしな。そうなんや、あれきついよな。俺らも見えへんしね。確かにわかるけど、配信直後に来てくれた人にとってはほんまにもうなんか不甲斐なさが残る。確かに。そうだね。すいません、見てもらってて。よかったら
なんか何だっけ、コメントで見たときはもう P だけでもいいからカタカナの P だけでもいいからこう起動音みたいな感じで残してくれれば、あ、くれたんやねほんまになんかもうなんちゃいろいろお疲れ様ですとか別になくていいからもう P だけでいいわそういう時はそうね、ちょうど行ったタイミングで今見られんのかいってな。あ、ミクロン、あ、1時ぐらいまで ありがとうございます明日仕事早いので寝ますね。明日仕事を頑張ってください。頑張ってください。高評価ありがとう。高評価ありがとうございます。いつもミクロンありがとうまあでも言うて1時までかな。あと4分ぐらいやって、1時ぴったりに終わりますか。そうやねそういう時はいいね押し逃げしますねいいね、あれやね、高評価も低評価もあれ匿名やからね、言っとくけど高評価押し逃げっていう表現ええな。俺も使っていこうバチコリ盗んでくそれあれやから、モコさんやから青木さんですインコースバチコリ決めてくって分からんかったのもうにわかやから全然見てへんから、全然見てへん障害やからだって名前聞いてもあーってならなかったもん誰それってモコさんしっかり俺見てるからねマリオカート実況そうなんや。あ、使用許可出てんで宇太郎さんから押し逃げしてバチコリ逃げてくって俺使っていくわ。噛んだな今バチコリの方が噛んだな。口なんか唇入ったあ、1時なら見とく。ありがとうございますあと3分。3分って言ったらどっち連想する？ 3分っつったら3分クッキング。あ、そっちか。うん。カップラーメンかウルトラマンか。あパンクはあれね、3分クッキングね3分クッキングとまあカップラーメンぐらいはちょっと思いついた一瞬。カップラーメンの方やな。ウルトラマンはさすがにないかな。ウルトラマン、あ、ウルトラマン、グータロウさん。ウルトラマンなんや。そうか。ほら。あれか、もしかしたら子供のも見てるからってことかな。あ、モロさんカップ麺。カップ麺。まあ、これ分かれるかな、確かに。一人暮らしは多分カップ麺になりがち。かもしれん。確かに。これで、なんかな、わかんな。カップ麺を普段食ってるかどうかがかなり左右する気がする。ウルトラマン太郎。懐かしいな。見た。これ、ウルトラマンもね、世代によってだいぶ違うからね。ウルトラマンナンバー6タタタタンタラララン。6っているん？違う、6番目やからウルトラマン太郎やね。ああ。うわー、めっちゃ聞いたわ。バチコリ覚えてるわ。ウルトラマンの7のビデオを、なんかなんか分からんけど入手してて、なんかひたすらそれをリピートしてみてた。ウルトラセブン？そう。もうだからこの頭のなんていうこのちょんまげっていうなんていうこのモヒカンみたいなやつ。アイスラッカー。そう。あれをね投げるシーンひたすら見てた俺リピートして。ってな飛んでくる。そう。で眉間のとこのなんか。そう。あれ何やったっけ名前ちょっと忘れたけど。あれ。ね、そう。人差し指と中指2本を重ねて、眉毛に添えてピーってビーム出るんよ。懐かしいな。あ、ウルトラマンコスモスは多分僕らの世代やわ。コスモスも懐かしいね。杉浦太陽。コスモスそうかっこよかった。めっちゃ持ってんもん。ウルトラマンダイナも懐かしいな。ダイナは鶴の誰だっけ？あ、鶴野武か。そう、鶴野武。そう。あれウルトラマンダイナか。ダイナな、あんまりな印象ないよな。どっちかっていうとコスモスやな。確かに俺らは。いや、もうダイナのあたりってさ、あれや、ティガ、ダイナ、ガイアや。あそこの3つがもうなんかもう大体固まってるやん。ガイアはわかる。ガイナコスモスこすらへんかな。テ
ティガとガイアはめっちゃなんか好きやねんけど、ダイナはなんかちょっと弱そうみたいな。確かにダイナちょっと確かにずれてる感あるな。確かにわかるわかる。仮面ライダー派、そっちで来たか。仮面ライダーか。仮面ライダーはいやここ3つもな、かなりな、なんていうんかなりね、あったよね、勢力争い。ウルトラマン、戦隊もの、仮面ライダー、この3つがちょっと競いやってた感もある。仮面ライダー僕ら言ってたあれや。クーガ、アギト。いや、そう、俺らそうなんや。龍騎あたりやな。もろそうなんよね。もろね。まあ、これちょっと俺の個人チャンね、ツイッターで言ってたけど、最近ね、仮面ライダーめちゃくちゃハマっちゃいましたね。もうクーガとアギトをひたすら再放送っていうか YouTube で探して漁って見てたっていう。クーガが核ケントみたいなそんな人やったっけ？クーガが、名前ちょっと忘れた。アギトが多分あれや、小田切城じゃない？いや、クーガが小田切城。マジクーガの方か。そう、クーガが小田切城ね。そう。クーガアギトが誰だったっけな、ちょっと忘れちゃった。核みたいなそんな人やな。なんだっけ？年賀状の側に来るっていう字や。多分。待って、誰だったっけ？で、アギトにあれや、なんか、警察みたいな、仮面ライダーと、あとアマゾンみたいな仮面ライダー出てるやろ。警察みたいなやつがあれや。警察みたいなやつがあれや、要潤や。そう。それアギトやね。そうやね。そう。電王はもう最近か。で、電王もな、ちょっと世代ずれるんだよな、俺らね。555。555懐かしい。までは見てた。555懐かしい。そこは見てた。これね、小学校幼稚園の時の、俺持って、小学校かなんかに学校に持ってってたお箸が555のお箸だったんや。めちゃくちゃ懐かしい。仮面ライダーカブトはね、もうちょっと後なんよね、さらに。カブトっておったんよ、カブトおるんよ。竜王の前なんかな、カブトが多分1個前かな。カブトってほんまにカブトムシみたいな角生えてるんよ、仮面ライダーに。それも龍騎もそんな感じじゃない？アギトとかの時代に比べたらもっと全然後、多分3世代ぐらい後なんちゃうかな、多分。そう。クーガあれクワガタじゃないの？クーガはね、平成の多分ね、一番最初じゃないかな、多分。小田切そう。あれめっちゃかっこよかったもん。でもなんかね、やっぱり最近ちょっと見ててもコメ欄とかで思うんやけど、クーガがやっぱり平成の中の仮面ライダーの中でも、支持が一番高いっていうか。マジや。なんかストーリー性も全部重視した上で、クーガがやっぱり一番練られてるっていうか、っていうコメントが割と多かった。正直ストーリーは全く覚えてないけど。俺も全然覚えてないんやけど、なんか今見返したら割とクーガが一番濃いみたいな。事実は。そう。で、そのクーガのさらに上位互換がアギトみたいな。仮面ライダーとしてのなんていうの、フォルムしかり、ポージングしかり。そこら辺バチクソかっこいいもんな。そう。すべてをもうすべて凌駕してるのがアギトみたいな。なんかもう何も語らず、もうポージング完璧みたいなのがアギトみたいな。主人公水島ヒロ、なんかそれ見たことあるような気がするけどな。俺も見返したけど、確かにアギトね、やばかった。もう何も語らへんねんけど、もうポージング、ライダーキック決めた後にプシッみたいな。背中で語ってんの。あれはかっこいい。独特なのは響きあるよね。太鼓叩くやつや。響き懐かしい。太鼓のバチ持ってたやつや。懐かしいな。ちょっとワーテイストのやつやな。あれも見てたわ。あれの次がなんか5じゃなかったかな。てか今思ったらあれや5のうちわが今ちらっと目に映ったわ。まだ持ってる。やっぱツタヤとかあの辺でちょっともう一回仮面ライダーちょっと大人になったからこそ分かる、そのストーリー性とかやっぱちょっと見返したいなっていうのすごいあるんだよね。内容のストーリー自体はやっぱね、あれね、子供が理解できる内容じゃないよね、結構。
子供はもうかっこいいだけで見てるもんね。そう、うんあ、結局刑事ドラマみたいな割と奥深いストーリー性みたいなのがあるから、あれやっぱり大人が見たの楽しめるっていう。アギと男の中の男ですねって、いやほんとそうなんよ。一番残ってんのは俺龍騎かもしれんな、世代的に。龍騎、コスモスと一緒やったはず、世代は。うん龍騎はあれや、手のとこで何だっけ、カード入れてなんか召喚すんねん、剣とかを。龍騎とあとなんかコウモリみたいなやつ。あーあった、うんあれ龍騎やったっけ、一緒あれ。龍騎とそうそいつのあの紫色のやつやろ、コウモリって。紫っぽい、なんかもうダークブルーみたいな。わかる。あいつもかっこよかった、ナイトみたいな感じで。あと緑のなんかこうちょっと緑のやつと、あとなんか紫が A みたいなやつとか、青っぽいのがサイとか、なんかいろんな動物が入ってて、懐かしいな。あれめちゃくちゃカード集めたわ。なんかね、最近仮面ライダーのその本当に最近のやつとかをなんかそのなんていうの、仮面ライダーが変身シーンみたいなやつがね結構 YouTube で今上がってて、見たらなんか仮面ライダーゴーストとかいうやつとかあって、ゴースト、そう全然知らんねんけどね、本当に。もまあその辺のなんか年代の仮面ライダーの変身シーン見たらめちゃくちゃ変身して長いっていう。そんなんもうその間にやっつけられるんちゃうかっていや思いつつも、そうその変身時間自体は1秒も満たへんねん。実はな、そのリアルタイムでは。そうだよ。で英語話してるんよ。えそう。なんかね、英語、なんか変身ベルトがない英語語るんよ。どうした急に英才教育。いや、そうなんよ。しかも結構その世代がね、なんか5世代ぐらい続いてるの、英語を話す時代が。あれすごいんよな、なんか時代を感じた、マジで俺は。今のツッコミ面白かったな。急に英才教育。なんか霜降り明星の粗品が言いそう、ツッコミで。急に英才教育。前は。一番よくわからないのはフォーゼの後から。フォーゼ確かに聞いたこと、あれちゃん、なんか宇宙行くみたいな、あれやろ、名前忘れた、あれ今でも出てる俳優さん。若い俳優さんや、誰やったっけな、多分今も出てんで、なんか突っ張りみたいな感じの髪型で宇宙来た、宇宙来た、そうそれ、宇宙来たーっていう、なんかロケットとか使うやつや。竹内、竹内涼真はその次やで、多分警察系の仮面ライダーだ、最近の。で、モロさん初めて見ましたが面白かったです、また見に来ます、ありがとうございます。ありがとうございます。ラジオでこう見に来てくれて面白かったって言ってくれる、ほんまに。確かに。ちょっと待ってね、チャンネル登録するから。初やねこれね、うんラジオでは。あなたが初ですよ、こんなこと言ってくれたの、こういうシチュエーションで。いや、いいなぁ。そうや、みそだれくんもチャンネル登録しとこう。オッケー。よしよし。なんだかんだで1時超えちゃいましたね。お前超えてもうた。このままだとミクロンが明日起きれなくなっちゃう。実はね、俺もね、もうね、目開いてないよ、今。それいつもちゃう。片目か両目つぶりながらずっと話してる、今。それだいぶやばいな。片目つぶり出すとマジでやばいやつ。もうやばい、もう結構きつい、今。もう酒も入ってちょっともう気持ちいい感じでもう寝たいと。ちょっとやばいね。まあ今日はこの辺で終わりましょうか。半分寝てる。半分。いや、ほんとね、もしかしたらね、わからんけど、その大阪いる人とか、よかったらもう8月、ね、もしタイミング合えば、止めに行きましょう、ほんと。結構マジなやつで。オフ会。いや、したいよね、でも、できれば。できるんだったらしたい。もちろんそうですよね。まあでも、オフ会開きますとか言ってね、なんか日にち決めてやって、
誰も来なかったらオフ会寂しいし。0人でもシャムやん。シャムでーすねって思ってね。そうなっちゃうからね。まあ、それはそれでネタとしてめちゃくちゃ面白い。オフ会開きましたが誰も来なかったっていう。いやまあそれはそれでおもろいけど、そっちの方が平和かもしれん。逆にね。マジ爆笑してまうわ、そんなん。あ、次こそは通知来てほしい。お前ね。ちょっと Google にちょっと祈ろう、それはもう。まああとまあ、Twitter の方で大体の時間帯はまあ、ツイートしてるから、今日も大体10時ぐらいって言って10時半前から始まったから。一応先に、ね、ラジオの時は大体、ね、事前に予告そうするから。よかったら概要欄もしくは概要欄でかこの動画の説明欄もしくはこのチャンネルの概要欄にTwitter のなんていうかなアカウント名とか Twitter へのリンク貼ってるんでよかったらねフォローしていただければ。もしかしたら始まってるかなってまあ気にする余裕あればね。あと Twitter の方でもあれもんな、この配信した時にこう共有で飛ばしてるから。ああ、そうやね、確かに。うんうん。そうなんですよ。ってな感じですかね。今日も内容薄かったな。いや、仮面ライダー熱かったよ。もうちょっと言い過ぎてなんでかな。白熱しすぎてちょっと寝られへんわ。仮面ライダーの手で。いやー、面白いよな。僕はウルトラマンも結構見てたからな。よし、やめよう。まだ止まらなくなるから。ちょっと待って、一個だけ。ウルトラマンの中で、いっちゃん好きやったんは、あれやね。いやー、でも難しいな。格闘技はウルトラマンレオ。で、ビーム技はウルトラマンエース。はい、よし、寝ましょう。はい、皆さんおやすみなさい。ウルトラマンエースか。うん。なんかバックルなんとかみたいな名前なかったっけ？バックル？わっからん。バーティカルギロチンじゃない？いや、違うな。何だっけな。うわ、忘れた。ウルトラマンの名前結構あるんよな。多分ウルトラマンエースが一番ダサい。うわ、ウルトラマンエース多分知ってんねんけどな。4、50代のなんかお母さんみたいな見た目してる。ウルトラマン父は確かバッファローみたいな日本角生えてるやつね。そう。ヒゲもちゃんとあるから。その辺はわかんねんけどな。ウルトラマン太郎のお母さん、お父さんか。うわやめとこが、ちょっともうわからんわ。ウルトラマン、なんだっけ、レオか。レオはバチクソかっこいい。ほんまに。ウルトラマンレオ俺は知らんわ。わからんわ。レオやばい。マジで。レオやばい。うん。マジか。レオか。格闘技めちゃくちゃ極めてるから。レオ、ちょっと見なあかんわ、それ。でな、あいつだけ多分な、3分じゃなかったね。あいつだけじゃないけど。3分じゃないなんか、違うね。普通さ、あれやす。何だっけ ?M21 星雲やったっけおう。21が忘れたけど、ウルトラマンって大体、みんな出身地一緒やね。でも、ウルトラマンレオは違うね。レオ違うんや。違う星で、何だっけな。ババロア星人っていう悪い星人にその故郷を潰されて、で、逃げてきて、こっちに。そういう過去あるんや。ウルトラマンレオの弟のアスパラっていうやつが、2人が逃げてきて、日本で。うわ、俺それ知らんわ、俺そのストーリー。で、1話目は多分あれや、ウルトラマンセブンとレオがなんか共闘っていうか、多分ウルトラマンセブンが戦った時に、なんだっけな、その2匹の怪獣になんかめった打ちにされて、で、もうなんか再起不能にまで陥らされて、でそのピンチの時にウルトラマンレオが飛んできたみたいな。そう。いや、あれね、もうかっこええよ。バチクソかっこよかった。多分なんかヌンチャクとか使うシーンとかあった気がする。レオヌンチャク使っちゃう。格闘系がとりあえずすごい。ビームよりも格闘。やばいやん。もう物理攻撃やん、マジで。多分あれ仮面ライダーのライダーキックみたいな感じで、ビームじゃなくて必殺技が多分キックやったんです。レオキックやわ。レオキック。うん。そうなんよね。待って、ミクロさん。いや、おやすみ、本当に。ごめん。よし、寝よう。終わろうか、ちょっとね。
明日も頑張ってください。まあ結局ウルトラマンと仮面ライダーとレンジャーモンはまあ話が尽きないということで終わりましょう。ここは永遠のテーマ。よし、終わりま永しょう。遠のテーマやね。子供の夢ということで。ワンピースもね。あかん、もう寝よう。じゃあ終わりましょうか。はい。はい、おやすみなさい。おやすみなさい。またよかったら来てください。はい、はい、終わります。バイバーイ。